Assalamualaikum. Selamat tengah hari guys. Bismillahirrahmanirrahim. Api, waalaikumsalam. Alkoi, waalaikumsalam. Baru ada masa nak live ni. Sorry lagi okay, sibuk sikit. Sibuk dengan hal duniawi ni. Hai, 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 hai. Bos. Mantap. Thank you, Konami. 15 hari bulan. Malam eh. Malam ada update lagi eh. Tak habis-habis update. Tak habis-habis update. Aziz, waalaikumsalam Aziz. Okay gang. Saya di division 6 ke? Lemah lah division 6. Alhamdulillah. Ali Faikal, terima kasih for first donation for today. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Terima kasih. Ah, saya dah dapat Van Dyke sekarang ni. Halan pun dah dapat. Welcome to the club. Okay, okay, saya nak tukar baju lah. Boring lah pakai baju hari tu. Okay, saya sekarang berada di Division 6. Sebab update tu tadi kena tendang balik daripada Division 4 kepada Division 6. Teruk kan? Saya perlukan 3 mata lagi. Saya perlukan 1 kemenangan lagi. Saya perlukan satu kemenangan lagi. Sebab tu saya nak tukar baju lah. Pittsburgh Riverhound. Tengok baju dia macam mana. Flip-flip. Okay, club flip-flip. Azwan Iwan. Kenapa saya tak perasan ni? Awak dah lebih setahun jadi Stock Army. Upgrade membership to Pittsburgh Warrior. Terima kasih Azwan Iwan. Asal nama saya jarang nampak lah. Tapi kalau yang lama-lama join saya ni memang saya boleh ingat lah. Mungkin jarang komen. Waalaikumsalam Dilaknat. Khabar semua hari ni? Semua okey eh? Semua mantap eh? Hari minggu eh? Tak ada ke mana-mana eh? Saya duduk rumah je lah. Semua dah makan eh, makan tengah hari eh, semua okey eh. Kita guna formasi baru ni. Okey, kita perlukan muzik yang tenang-tenang sikit, tenang-tenang sikit eh. Ah boy, lock kenapa tak ada logo member pun kat saya padahal dah VIP punya. Tak renew kot. Dia membership ni setiap bulan. Kalau tak ada bajet Facebook Army pun okey geng, itu pun dah alhamdulillah support saya.
VIP tu kalau digital base tu boleh lah. Saya pun tak ada apa benefit nak bagi ni. Nak bagi giveaway pun duit tak berapa nak ada ni. Waalaikumsalam Amy. Boy kalau nak logo member balik tu kena renew tu. Klik dollar sign tu. Kan? Join. Dia takkan hilang punya. BG sekarang baru ada masa nak rehat sambil live lah. Oh ok baik lah. Bagus lah BG. Dah bu- biasa geng-geng student ni banyak masuk live saya ni. Diorang belum busy lagi macam kita. Esok dah kerja memang busy geng. Tapi tak ada apa nak buat tu. Main-main singgah lepak sini. Aku dah 22 episod. Oh, apa average 2 jam lah main. Maknanya aku dah main e-football ni dah berapa jam eh. Korang boleh nampak perubahan tim aku. Paling tinggi aku boleh pergi pun lebih sini 3. Itu pun kena tendang sekejap. Macam biasa siang-siang ni bersepah lah Jepun. Jepun, China, Korea. Kita layan. Harap-harap baju apa ni Riverhounds. Pittsburgh Riverhound ni mantap. Bila nak beli Ronaldo? Bajet tak ada lah. Bawa lepas beli Bandai. Alamak, hitam sama hitam lah. Mana satu tim aku ni? Casemiro. Aku tak ada law. Okay, okay. Oh, ni tim aku eh. Pelik lah baju. Dok dah makan ke? Saya dah sarapan tadi tapi masih kenyang lagi. Mungkin petang sikit ku makan. Nur Hidayati, waalaikumsalam. Wendat lari tak laju. Jadi DM DM mungkin kita kena letak yang laju sikit kot. Ah ni formasi terbaru saya. Wendat letak tengah. Oh. Tak boleh jauh sangat lah. Rasa bawah sikit. Bawah sikit. Casemiro ataupun Kanti. Macam mana nak naikkan team yang 100 tu? Playstyle. Playstyle pemain tu ikut pada manager. Kalau manager macam saya, quick counter dengan playstyle. Jadi quick counter dengan playstyle tu saya bagi 99. Alah, tapi tu tak penting sangat. Eh, penting-penting jugalah. Tapi janganlah rendah sangat. Bagilah 90 lebih pun okey dah. Dia macam mana eh, kalau coach tu punya tactical dia akan ikut lah, ikut lah. Kalau tak ikut pun tak juga play tu, rating tinggi sangat pun. Kalau tak ikut play style pun tak guna juga. Kat situ lah dia antar, adakah dia main position ke. Dan perlukan satu kemenangan je lagi untuk Division 5. この本人も気合入ってるでしょうね。リムガシ。期待できますよ。アイマン。富安。
Semoga Ahmad bagi RM2 tu. Kita kena menang ni. Lewandowski. Goretzka. Umitate naoshimasu. Ubawareru to kiken na ichi. Ikraman. Kuasa for this last game. Van Dijk. Ookiku keri dashimasu. Van Dijk. De Bruyne. Upamecano. Ubai kaeshimasu. Tomiyasu. Nukete kuru. Kyou wa ryou chimu tomo shinchou na start to iu sou desu. Lock boleh tak guna perak lepas ni? Perak. Mana ada. Yeah. Bayi first game ni melambat sikit. Van Dijk. Tenang. Messi. Empat. Mana orang ni tengah ni? Slip pass. Chance ni naru. Shoot! Montpellier sense. Siapa lawan ni? Slip pass からの gol. ライン際飛び出すタイミング、北澤さんギリギリでしたね。一瞬オフサイドかなと思ったんですけどね。飛び出すタイミング完璧でしたよね。シュートも落ち着いてましたし。ウイタラパイ。頭止めた。うふ、ああいいです。さあ一気にカウンター。レバンドフスキ、このボールをインターセプト。ラッパスラギテンガ。フリバリ、このボールに触ります。Salah baju ni dekat randa tak nampak sangat lah. Holland. Aduh guys. Home 側としてはここはまだリスクを犯す時間帯じゃないので失点しないようにじっくり行くことが大事ですよね。おー、ドレツカからソン・フンミン。さあカウンタースピードを上げたいところ。デニスロー、デニスローからサラー。さあつながるか。ここはキーパー処理しました。サラーからのスリーパスでしたが追いつけませんでした。とこれはカンテ、ここは対応します。デニスローからウパメカノ、裏のスペースを狙う。ウパメカノから冨安、どうだクロス、コーナーキックのチャンスになります。このファーストハーフ最初のコーナーキックはモンペリエ。ちょっと伸びてしまいました。あとさあカウンターのチャンスになります。さあホーランドと、これはつながりません。モンペリエカウンターを仕掛けます。裏を狙う。いいボール入りますよ。サラへのボール、おー、いい形じゃないですか。うわ、うーん、取らないですね。はい、ここはつながりません。やっぱいいね。イニエスタへのボール。さあデニスロー、どうだこのシュート。その前にもあったビッグチャンス、サポーターため息が聞こえます。おお、レジュー、ね、レジュー、年輪を形は作れてますから、これを続けていきたいですよね。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にレジューを頭に入れといた方がいいですよね。カウンターを仕掛けていきます。ボールのここのパス、バラン、ここは読んでいました。おい、レジェンバイエンね、バイエン、バイケンビュー。ファンダイク、ロングボールで展開。ファンダイク流れを止めます。サラーへ、裏へ出るか。バラン、このボールをカットします。
うわ、展開早くなってきましたね。ソン・フンミンからデニス・ロー、デニスローからのスルーパスをカットしました。ソン・フンミンからデニスロー、デブライネ、デブライネから左へ、コースの切り替えも早いですよ。ネイマールへ、デブライネ、アドパシスルーニュ、ここで笛、前半が終わりました。45分間戦って1対0、今のところ先制点を許したままという状況です。全体的に見るとそれほど悪い前半ではなかったんですけど、一瞬の隙を突かれて失点してしまいましたね。後半はわずかなスペースを見逃さないようにして、そこを狙っていくような形になると思いますね。それでは続けて試合を楽しみください。うまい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 、サラー、さあここでカウンター、ゴレツカ、うまいインターセプトを見せます。デブライン、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。メッシからネイマール、あるい、ゴレツカ、イニエスタへ、かいな、メッシからレバンドフスキー、いやー展開早くなってきましたね。トミヤス、うまくボールに行きました。ソン・フンミン、この試合アシストを記録しています。ここはすぐ奪い返します。スルーパス、シュート、オフサイドです。Tadi cut tadi tu MU rasanya. Komentari apa? Jepun. Ai, dengar takkan tak boleh detect ke Jepun. これはねですか。両チームともメンバー交代があるようです。ナンバー17、ケビン・デブロイナー。Coming on the field is サプラ。ナンバー8。素早いパスで攻め上がっていきます。Substitutions taking place。マルディーニへ。banyak legend dia。さす。baiklah。これは。ウパメカノからのスルーパスは通りませんでした。これは奪い返します。浮き球を使う、チャンス来た、サラ、おいい形でしょ、サラ上げる、シュート、いやー今は惜しい、シュートは枠を外れていきました。まあ居場所だったりとかね、ポジショニングだったりいいことによってこういったルーズボールも拾えるポジショニングが取れてましたね。The attendance for this match was 70,987. Offside! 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 Offside!追加点が決まりました。これで差は2点。いやー今のは非常に危険な位置で、いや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 、ブランディングゴール、まあ相手の不注意と言ってしまえばそれまでなんですけどね。高い位置で奪った勢いのままゴールに向かうといういい形の攻撃でしたね。デニスロー、今日2点目です。さあモンペリエ、さらに1点を追加し2対0としています。モンペリエとしてはこれでゲームの主導権を握れますよね。この後相手は積極的に来ると思うんですけども、一つの失点で流れが変わってしまうので、一
フェンスは気を引き締めたいですよね。そうですよね。デニス・ローへ、ここは競り勝ちます。これは積極的なチェック、これはファウルではありませんでした。デニス・ローからサラー、フリバリ、このボールをカットします。硬い守備を見せます。さあソン・フンミン、シュートディフェンスの対応がちょっと遅れてしまったのか、フィニッシュまで持っていかれてしまいました。奪ってからすごい攻撃ですよね。ゴールを目指すっていうね、そういった意思が感じられますよね。今のカウンターは危なかったですよね。こんなチームが相手の時は、攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。スルーパスを狙う、さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。バジュータラオボラ、動いてきます。ナンバー10、リエロ・メッシー。Coming on to replace him. メッシー、メッシー。これは合いません。ナンバー13。足三個で。セルヒオ・ラモス。ここはカットします。ノーラモス、ノーラモス。ここからカウンター早いでしょ。いいチェックですよね。これはチャンス。さあシュート、ドボッソ。ティアンブラ、カンビン。Kadang ada game yang kau boleh menang kan, boleh gol kan, tak gol kan, strip juga kan. Space web. Ii bola da. Tomiyas kara Owen. Kore wa todoku ka? Tobi dashita. Pedri. Poland kara Lewandowski. Saa Sara. Shoot ga nikeru ka? Ga o neratte ikimasu.どうだシュート絶好のチャンス、ものにできません。前に行こうという気持ちはもちろんですけどもね、ちょっと慌ててますかね。ね、これは先に触ります。サラーからのロングフィード、さあ裏を狙っていましたが、これは通りませんでした。あ、僕ヌーリーオーウェン、オーウェンブランド、オールリンチャウィ、オーディメチャー、ムルマリオが、おう、アピトラ、アクレジェス、セイコーやで、抜けてくる、ベルナルド・シウバ、ポサ、自分で行く、上げてくる、どうだ、アリサ、しっかりと抑えました、ラムタ、テング、ライフ、ここもしっかりディフェンスしました、バルト、ラムタ、ラムタ、ラ、ネイマール、さあ、カウンターを仕掛けます。さあアディショナルタイムは2分。じゃあサンソライガラハリ、ここで笛です。2対0敗れました。アルバップゲームに残念でしょう。ada 4 ゲームに、kau baju lain lah。Afandi, waalaikumsalam. Baju apa pula, wey? JDT lah, JDT lah. Gua. Gua ni pun...Baik je gua ni. Gua trap ke gua Nurin
Najwa, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Kev. Rajin masukkan Kamavinga main di MF. Kamavinga tu tak upgrade lagi. Saya ada Casemiro dengan Kante. Saya lebih sayang dua pemain ni. KCA pun tak dapat tempat. Tak ada dah nak beli player, cukup lah player. Player ni asyik tukar-tukar je. Tukar je, kita lambat nak faham karakter pemain. Setiap pemain ada karakter dia sendiri. Yang ada sekarang ni pun dah padu dah player-player. Cuma kena improve gameplay je lah. Fabinho ada. Fabinho pun nak upgrade juga nanti tu. Kan ni hari ni saya nak fokus attacking punya flow. Sebab Haaland baru masuk kan. Haaland dengan Lewandowski tu saya nak gayakan macam mana. Ya, JDT ada. Pakai tim FC Goa ni, masuk Goa. Waalaikumsalam Muhammad, waalaikumsalam geng. Kosong boleh jumpa mobile ke online match ni? Sekarang tak boleh, tapi dia orang plan mungkin boleh cross play. Tapi tak tahu bila. Ikut apa perancangan Konami lah. Dia kata akan buat cross play PC, mobile, konsol. Tapi sekarang ni tak boleh. So untuk akan datang yang terkini ni, dia bagi kita lawan online dengan friend. Lemak baju. Uyin pun uyin lah. Aku rasa taktik aku nak tukar position. Sebab atas tu dah banyak. Kalau counter semua pergi atas, pisang lah. Try tengok macam mana. このゲーム昇格のかかった大事な一戦となります。ではまずバサーコンチェン。さすが。サポーターの期待に果たして応えることはできるのでしょうか。ロンダスターリーグ。舞台はバルセロナのホームカンプノウです。クレと呼ばれる熱狂的なサポーターの声援がこのスタジアムに鳴り響いています。これは相手に与えるプレッシャーは相当なものでしょう。今夜のベンチですが晴れの様子。両チームいいコンディションの中今夜のマッチを迎えました。
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。レバンドフスキ頭で合わせましたがこのシュートは決まりません。持ってきてますし、ただ守ろうっていう形ではないですよね。今なんか攻撃の人数かなりかけてますからバランスですよね。デブライン、カゼミロ、あーやば、さあホーランド、矢を狙っていきます。狙えるか、シュートとゴールポスト、決まった決まってしまった。しかしこれはオウンゴール。どうしたんですかね北澤さん、今のゴールというかプレーなんですがいかがでしょう。あれ、ガサミロかな、すごい。さあ、バルセロナ、不本意な得点を与えてしまいました。まあ、もらった方としては非常に大きな1点ですし、はい、与えた方としては相手が相手なだけにね、ちょっと悔やまれる1点になりますけどね。さあ、カウンターのチャンスになります。さあ、来たか、抜けた勝負のシーン、はい、開いた、シュート、このセーブ、守備陣ゴール前への突破を許してしまいました。全部アングルを見つけながらね、ボールを持ち直してシュートコース見つけてましたよね。ボールを俺が日本バルセロナは今のカウンターよくしのいだと言っていいんでしょうね。バタバタした守備の中でキーパーだけが冷静でしたよね。セディエブ、セディエブ、セディエブ、もう少しリスクマネジメントを考えた方がいいですよね。スペースを狙う、ブルーノ・フェルナンデスからのスルーパスは通りませんでした。リバウド、ここは読んでいました。リバウド、バルセロナカウンターを仕掛けていきます。レバンドフスキ、リバウド、これは、はいはい、ジャグは走って上の上ね。さあ左へ預けてネイマール、カゼミーロへ、カゼミロ、ちょっとパスをつないで攻め込んで、ああ危ない、さあ来た、ゴール向かってきますよ、シュート、パークリッピッドだ、立て続けのゴール、主導権を完全に握ります。ホーラン、最後キーパーとの対決を見事決めましたね。いや、決めて当たり前のシーンこそ決勝は本当に育ってますよね。特にこういった1対1のシーンでは順次にキーパーの動きを見てコースを決める冷静さが必要ですからね。はい、まあ、そういったものを背負いつつもバルセロナ、ここでファールを取られます。イエローカードが出ました。アモンチンドル、あっと危ない、縦へ送る、あら、ディフェンディング、ここは捕まりません。左サイド上がっていく、リバウドからファーサイド、ここクリアで難を逃れます。これは合いません。カウンターですよ、アンティ、柔らかいボール、さあホーランド、おっと来た、1対1、アンバーズ、長いボール縦に入れます、オフサイドです、オフサイドです。ファンダイク、流れを止めます。スピードアップしたいですよ、ここは一人で行くのか、カゼミロ、カゼミロ、メシ、ボケジュー、アドゥメシに、これは届くか、さあサラ、シュートまで行けるか、もう一回、アルバハル、体を張ったプレー、ここからですね、開いてますからね、立っていきたいですよね。ランブメンブイエローカードです。ちょっと今のはいらなかったかもしれませんね。32分を過ぎたところです。ハラニータハラニーキレッテリュ
Dia slow. Rebound. Tapi top lajulah. Body fizik, fizikal ada. Challenge. Bola tinggi sedap. Rebound. So kalau dia lone striker semua-semua pisang juga. Lepas tu stamina dia kurang. Dia kena dua center forward rasa. Oh sedap. Dah ada support lah SS. ここもしっかりディフェンスしました。カゼミロからのフィード抜けてくる。あ、でも、なおで。シュート。ディフェンスの対応がちょっと遅れてしまった。Tengok pada gameplay ataupun cara kita guna tadi. Memang macam Lewandowski juga, tapi Lewandowski lagi tajam lah. Aras のようなカウンター、なんとかしのぎました。Physical dia lebih sikit pada Lewandowski. あの局面に持っていかれない守備をもう一度心がけたいですよね。裏へのスルーパス、さら上げる。そのままキーパーが抑えました。あとでやる。え？ファイティングスピリット。カリル・クリバリ。デブライネからホーランド。パス。さあつながるか。インターセプト。ロドリ。さあカウンターを仕掛けます。これはつながりません。ロングボールで展開。おっとこぼれ球。There will be one minute added time. さあホーランド、ここでファールがありました。いやー、かなりいい位置まで持ってかれましたからね。やむを得ない選択だったんでしょうね。この位置直接あるでしょう。ここで引き離せるか。直接打ってきたけどファインセーブです。いい反応を見せましたよねキーパー。キックも悪くなかったと思いますけども、ここはキーパーの方が一枚上手でしたね。ここでレフリー笛を吹きました。前半が終了します。着実にリードを保っての前半となりました。見ていて絶好調に見受けられるんですが、どうでしょう。しっかり追加点を挙げることができましたし、いい内容の前半だったと思います。パッと来ましたと。前半は2対0という形、リードして折り返します。後半キックオフです。デンベレ、左サイド上がってきます。お前よ、ここはつながりません。カーテにボールを入れます。カウンターを仕掛けます。ウスマン・デンベレ、メッシナンバー16。どうする。あるーい、ペドリ、あやっとね。これは奪い返します。これはチャンスだ。さあカウンターだ。ペドリ、堅いディフェンス。ペドリオフェンシーオブウェイネスメモスさんだ。取らないですかレフリー。デブライネ、さあ右へ預けて。いいプレスですよね。カゼミーロへアーチのようなパス、これは合いません。裏を狙う、フリーで受けた。あるーし、ここは守備の対応。ベンチ行ってる。主審流します。スルーパスを狙う、シュートもあります。ボールが後からレパスに。デブライン、デブラインから左へ。でも当たればボーラスルーパス、いいとこ入りますよ。ネイマール、いい展開ですね。レバンドフスキ、あどうもレバンドフスキ、レバンドフスキ抜いた。さあシュートまでいけるか。よく止めた。アジトボール、ゲット。バルセロナ1点差まで追い詰めます。キーパーが弾いたボールを押し込みました。これはファンブルを狙ってましたかね。ポジショニングも良かったですし、イメージ通りのゴールだったんじゃないでしょうかね。さああと1点です。バルセロナ
ちょっとこれ分からなくなってきましたよね、はい、このままの勢いでもう1点ってこともあるかもしれないですよね。えー、ジュファンリー、Thank you, Wei. Good nation. セルギオ・ラモスからのロングフィード。ラ・イラハ・イラ・ラ。さあここでカウンター。レバンドフスキ、おっと、今の形すごく良かったですね。これを繰り返せばいいと思いますね。そうですね、自分たちのスタイルを貫くべきということですよね。はい、やらまあ、バイバイバイ。メッシからネイマール、ネイマールからレバンドフスキー、シュート。いやもらってからシュートまでの流れ非常に速かったですね。足の振りが非常に速いんですよね。ほとんどテイクバックがない中でファーストリーローザー、Thank you, thank you。 ペドリー、ペドリー、dengarkanlah sepanjang malam aku berdoa. Coming on the field is number 30, Lionel Messi. Miura からメッシ。アンカーラサラ、アンカーラサラ。シュート。シュート。追加点。これがダメージゴールになるのか。ペドリからネイマール、ここでファールをもらいます。うぅ、3ディフェン、バハイヤラ、キリカナントからタラジュー、カネカウンテトピー、うぅ、フリーキックのチャンス、ここで突き放すことができるのか。直接2本目のコーナー、ネイマールからホーランド、ハランディー、タブリー、プガムラディー、コントロールボール、ダマシキ、イーサイド上がっていく、おおアンチャオン、さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。ヘドリからのスルーパスをカットしました。大きくサイドチェンジ、一連の流れ、スルーパスを受けてからのシュートでした。ディフェンスラインの背後ですよね。チャンスありますよね。頭ショット、バルセロナ絶好のチャンス、ものにできません。前に行こうという気持ちはもちろんですけどもね、ちょっと慌ててますかね。キーパーいい反応でした。バルセロナ2本目のコーナーキック、セルヒオ・ラモス、危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。待って、もしもし、い
裏へ届くか、飛び出した。さあホーランド、ロドリ、このボールをカットします。あ、いい展開ですね。さあどうだ、チャンスだ、決まった、追加点、決まった、追加点だぜ。3点のリード、ダメ押しゴールになるのか。ingat kaki kanan tak masuk. Salah, 相手のマークをうまく外し、Salah jangan suruh cross kaki kanan. Apa-apa. このゴールどうご覧になりますか？そうですね。パスのもらい方も良かったですし、その前のポジショニングもいい位置にいましたよね。変だ。一瞬の判断なんですけど、出してと受けてのイメージの共有化で生まれたゴールですよね。Salah、今日2点目です。おお、2点目です。Kuit lah ni, merajuk lah ni dia. Alah, sikit lagi habiskan lah game. Koyak. Aduh. Tipis Iman ni. Dengan Lok pun nak maju. Dengan saya pun nak kecil hati. Apa? Okeylah. Masih lebih 5. Hari ni kita cuba dapat. Hari ni cuba kita cuba panjat Division 4 balik. So, saya kena lag-lag lah main position lah. Kita kalau ada kalah 7 ke 8 ke, main je bagi habis. Kita takkan kita nak menang je kan. Time kita menang kita seronok, bila kita kalah kan, bagilah orang lain pula seronok. Menang besar, asyik kau je nak seronok kan. Kalau kita kan ada opponent yang kita rasa oi, kita boleh kitai dia ni kan, kita kitai juga cukup. Jangan kesian. Tapi bila kita kena kitai, kita hadaplah, hadaplah. Barulah ada orang kata gentleman. Saya ada lah, satu hari tu saya main 4 jam, semua game saya kalah. Saya main 20 match tu. Memanglah stres, tapi kat situ lah menguji kita punya kesabaran. Pernah kalah 12-1. Saya pernah kalah 10. 10 apa entah. Haa, bagus macam tu. Kalah pun tak malu bagi tahu kalah. Ramai orang merendah diri. Tapi yang kita menang, kita belagak cukup-cukup lah kan. Bila lagi kan. Please turn your attention to the screen for information provided by the local police. Romario ni aku boleh menyampah betul lah. Kita tengok macam mana dengan 3 defense ni. Harap Vendak dapat pijak Romario ni. さらに高いステージを目指してチームの新たな戦いが始まります。Hello everybody and welcome to today's match. サビサポ、今テレフォンです。リカスペサム。本日のゲームはイーフトロールスタジアムで行われます。今日の天気ですが晴れです。今夜のゲーム好条件の中行われます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
さあ前半見ていきましょう。さあ北澤さん、この試合で気になる選手がいたら誰でしょう。教えてください。ファンダイクですね。身体能力が非常に高いですよね。まずパワーで負けないですし、足の速いフォワードにも負けないスピードもありますよね。パスの精度も高くてビルドアップでも貢献できますし、アルマリオでラギドン、シュート。あーちゃんでもブラグーさんに一連の流れ、スルーパスを受けてからのシュートでした。最後決めきれませんでしたけども、素晴らしいパスと、レジェンザイヤドに、ワセリザイヤドアルバイト、この後も狙っていきますね。でもフォーマシーに絶対パッカーや、今の感覚は危なかったですよね。こんなチームが相手の時は、攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。サンティワイドに使ってきます。これは積極的なチェック。ランバースルーパスを出す。これはファールではありませんでした。メッシー、デブライネ、うまいインターセプトを見せます。はい、さあ一気にカウンター。カゼミロ、右サイドへ振ってこのボールをインターセプト。ペドリ、一人で行くのか、フリーだ、抜けてくる、ペドリ、アリソン、こぼれます。縦に送ります。縦のボールを入れてきますが、これはありません。スミロボケジューハル、さあカウンタースピードを上げたいところ。いいボールでしょ。抜けてくる、さあフリーだ、どうだ、スーパーじゃあ切れ、決まった先制。鮮やかなカウンターからのフィニッシュ。相手としてはこれ止められないですよね。いや、動き出しのタイミングもバッチリで、いい崩しでしたよね。ディフェンスとしてはあれはちょっと対応できないですよね。一歩クルボーバイ先制1対0です。1点取ったことで試合の主導権を握れますし、自分たちもやりたいことができますよね。さらに追加点が奪える。シュート、リチャーン、決まった、追いついた。いや、早かったですね、北澤さん。はいはい、ありがとうございます。すごいな、動きのある展開になりましたよね。これでまた分からなくなりましたよね。素晴らしいスルーパスからのフィニッシュ、タイミング完璧でしたね。いや、いい形でしたよね。パスのタイミングが絶妙でしたよね。受ける方も非常にいい飛び出しをしましたし、お互い息ぴったりでしたよね。ヒューストン、同点に持ち込みました。失点した後なんですけどもね、よく気持ち切り替えて取り返しましたよね。チームの強さを見せましたよね。裏へ出るか、危ない、失敗だ。メッシー、さあ右へ預けて、クロスボールに、素早いパスで攻め上がっていきます。コース空いた、セルヒオ・ラモス、おいおいおい。さあファーストハーフ最初のコーナーキックになります。ヒューストン、ペドリ、ネイマールへ、裏へ届くか、このボールはカットされます。ラスウィッシュ、いいよ、硬い守備を見せます。マルティネッリへ、マルティネッリ、これは合いません。メッシー、いいよ、このプレス、
上げる。おい、ダイドガン。Aku nak tahu hujung ni. Hati. Neymar. Neymar ni watar. Buat lagi. Messi. Messi からデブライネ。デクランライス対応します。シュートアリソン、いやーよく反応しましたね。これは素晴らしい反応でしたね。キーパー素晴らしいセーブでした。ショート行きましたね。レバンドフスキへ。ネイマール、クロスを上げる。アウトまで来た。アジトボール。いいの。スター。勝ち越し。前半終了直前、見事に決めてきました。ナプタブリラムのネギスミラン、エスワリナ。サラ、今のはキーパーの跳ね返りを見事ゴールに収めました。はい、タバヤラ、それそれ。キーパーのファンブルを狙ってましたよね。ポジショニングも良かったですし、セカンドボールを押し込んで、いいゴールでしたよね。マハメッド・サラ。勝利に向けて一本抜け出しました。ネイマールへ。やばいやばいやばい。裏を狙う。リュディガー。デクランダイス。組み立てながら攻め上がっていく。オドリゴへ。この辺は人に対して厳しく言ってますよね。メッシ。ポーランドが受ける。アドバンテージブソウ。前半終了です。非常に動きがあるファーストハーフでした。差は1ゴール。いや北澤さん、ゴールシーンが目白押しとなった前半、激しかったですね。この 2-1 っていうスコアですよね。はい、次の点によってどちらが勝つのか決まってくるところありますからね。アウェー側としてはこの調子で引き離しを図ってくるでしょうね。前半終わって2対1リードで折り返します。And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund. Substitution on the field. 後半スタートです。Number 14. ソル・キャンベル、このボールに触ります。Coming on to replace him is... アルティネッリからロマーリオ。Number 21. Substitution. セビロクの前にプランナーな。デクランライスからマルティネッリ。セルヒオ・ラモスから前線へ、このパスを防ぎます。はい、バーギーラ・デッパン。ペドリからクルセフスキ、これを奪います。チェック厳しい。ネイマール、カウンターを仕掛けていきます。あら、めちゃめちゃボボリタ・デッパン。ヒューストン、カウンターを仕掛けます。レバンドフスキ、スペースへ、さあ来たか。ロマーリオ、ここは対応します。ペドリ、ここはすぐ奪い返します。ここは守備の対応。ロマーリオからブルセフスキ、セルヒオ・ラモス、セルヒオ・ラモスからアーチのようなパス、サイドへ味方を走らせますが、これは合いません。さあこのセカンドボール、ネイマールに渡る。さあカウンターのチャンスになります。さあ一人で持っていく。 The attendance for this match was 72,306. マルティネッリ、中央上がっていきます。おっと、今の形すごく良かったですよね。これを繰り返せばいいと思いますね。そうですね、流れをつかみたいところです。柔らかいボール、
ソルキャンベル、このボールをカットします。クリバリ、このボールをカットします。カゼミロ、ボールのところのパス、これをカットします。セルヒオラモス、流れを止めます。裏へ届くか、いいボールですね。クリシェフスキーのボール、厳しくチェックします。えい、決まった、決まってしまった。しかしこれはオウンゴール、嵐いいよな。いや、ちょっとポジショニングが悪かったですかね。バーチャンプーレグ、北澤さん、今のプレーですがいかがでしょう。ドメラップが見えやった、これで同点になりましたから、ここは落ち込んでる場合じゃないですよね。不本意な得点を与えてしまいました。こういったレベルの高い試合では一つのゴールで一気に流れが変わったりしますからね。オンゴールの影響は全力ですね。よし、はい、ディフェンシュート、止めた。アップグリッピー、エルヴニハット、ペドリからダニーロ、デクランライス、スルーパス、いいでしょ、ポジション切り替え、仕掛けるか、絶好の位置、シュート、カッコシアンランガキキースだ。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。得意なカウンターが決まりましたよね。やっぱり普段から選手同士でイメージの共有ができてるんでしょうね。見事な展開でしたよね。ここでリードを奪いました。アウェー側としてはこの後のゲームの締め方ですよね、はい、しっかりボールを握って相手にペースを与えないようにしたいですよね。そうですね。ネイマールへ、ロマーリオ、細かいパス回し、打つ、いやー、このシュートは外れました。多少距離あってもね、この打っていく姿勢が大事ですよね。やばすぎる。ディフェンティングティギルンバッ。両チーム同じタイミングで動いてきます。ここは先に触ります。これ1点取ってたらもう試合は決まってるのだもんね。ペドリとバユー、さあロマーリオ、ロマーリオ、もう一度奪ってカウンターを狙うしかないでしょうね。前線からプレッシャーかけたいところですよね。これは届くか、このパスが抜ける、おいでクローブラギブリュー、クリア、リュディガー、ここはカットします。ペドリ、アウェー側としてはこのまま終わりたいところですよね。そうですね、タイムアップまでもう間もなくです。今日はこのまま勝ちを奪いたいところですね。さあクリセフスキ、クリーンラギラ、これはチャンス、シュート、アルー同点。ここで同点、この時間に追いつきました。素晴らしい形でゴールにつなげてきました。いいシュートでした。周りの状況を見てシュートまでの流れをイメージして受けてますね。上です、3対3、両者激しい点の取り合いを見せましたが結局引き分けということ。ゲームdia pula rapat-rapat dengan pemain tu yang bahaya tu.
Maguire tu ada Owen. Aduh, last minute gol tu. Dah tak main GTA ke? Tak main. Saya bukan gamer main GTA kan. Bari main pun sekadar nak main aja. Story. Kita tengok dia punya ni. Praktik. Okay, kita main counter terus. Jumpa lagi Abang Lok. Jumpa apa eh? Elias awak eh? Okay, okay. Division 5, Division 4 lah sekarang. Okay, nampaknya kita bertemu dengan subscriber kita kebetulan. Saya rasa sebelum ni saya kalah dengan dia ni. Come on, Elias. Football fan の皆さん、こんにちは。各チーム高みを目指して。Hello everybody. チェイダーの皆さん、今日のゲームも見どころの多いマッチになりそうです。本日のゲームはeフットボールスタジアムで行われます。コンディションを確認しましょう。今夜の天気は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤シュートーこの詰めているゴール抜き入れ抜き前半立ち上がり早くも先制ゴールが決まりました早速来ましたねガスイリアスキーパーが弾いたボールを押し込みました、はい、これはキーパーのファンブルを狙ってましたよねポジショニングも良かったですしきっちりセカンドボールを押し込んでいいゴールでしたよね今日先制はこの早い時間でしたニニそういやこれはいい時間に点が取れましたよね、はい、これで主導権を握れますし、はい、自分たちのサッカーがしやすくなりますよね大きな1点になりましたよねそうですねそうですねフランク・テシエデパイへスルーパスを狙うと呼んでいたデブライネデブライネから左へさあカウンタースピードを上げたいところアミロリラワイクサラフデクラン・ライスコナテデクラン・ライスあれかバイバイここはつながりませんさあファーストハーフ最初のコーナーキックになりますリビングストン守備陣クリアの対応ですレバンドフスキーこのディフェンスデイビスからムバッペ狙えるかシュートセカンド拾えるかさあ追いつけるかどうだブラギーリャーシュブラギー裏を狙うさあカウンターを仕掛けますあるメッシーブラギー
カゼミロ、リビングストン、カウンターを仕掛けます。カリル・クリバリ、ここからカウンター早いでしょ。デブライネ、ポーランド、仕掛けるか、どうだ、シュート、ボールが迫る、ムバッペ、さあ一気にカウンター、はい、ゲレイロからムバッペ、ムバッペからデパイ、裏のスペースを狙う、クロスが入る、クリバリ、これはいいプレー、うわ、取らないですね。カウンターを仕掛けていきます。さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。うわ、もう大きい。ゲレイロ、組み立てながら攻め上がっていく。前半に裏へのスルーパス、パスを出したんですが追いつけませんでした。デブライネ、メッシ、カゼミロ、アスピリクエタ、ここはカットします。さあデパイ、ゲレイロ、スペースを狙った、裏のスペースを狙う、ゲレイロ、さあムバッペ、ムバッペからケシエ、これは合いません。仕掛けるタイミングを測る、オフサイド、リーダー、yes. オフサイドです。ホーム側としてはここに来ても無理はしないでしょうね。前半もうすぐ終わりますからね。ファンダイ、浮き球を使う、ここは繋がりません。アスピリクエタ、フランク・ケシエ、ムバッペ、どう入るか、フリーで受けた、シュート、おい、ワイヤー、いや、同点。このゴールで今日のゲームをリセットします。いや、これは素晴らしい、いい展開ですよね。中盤で奪ってからのカウンター、決めてきましたね。奪ってからシュートまでの展開が良かったですよね。There will be one minute at a time. 選手同士でゴールまでのイメージが共有できてますよね。これで前半終了です。非常に動きがあるファーストハーフでした。見応えのある好ゲームです。さて同点で終えた前半、このカウントなんですが、いかがですか。コンビネーションの部分ではね、多少こうまく合わないところもありましたけども、個人の持っている能力、その辺はやはり見どころありますよね。前半戦って1対1、同点で折り返しています。後半キックオフ、ファーストハーフはお互いに1点ずつと、それなりにゲームに動きがありました。デパイ、スペースを狙う、これを読んでいた。メッシー、さあメッシー、ポーランドからデブライネ、これはファールを取られました。およそ30メートルというところです。いいですよね、積極的で、しっ
かり枠に飛ばしてきましたし、いいキック持ってますよね。ポーランドからネイマール、ネイマールここですね。ムバッペ、デパイ、さあカウンターのチャンスになります。自分で行く、さあ打つか、シュート、おースタイルが見えてる。いやー勝ち越し、試合をひっくり返します。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。いいカウンターでしたよね。前線は常に狙っていないと反応できないですからね。チーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて、見事なゴールでしたね。ラッシュフォード、今日2点目です。勝利に向けて一本抜け出しました。これは見事な逆転ですよね。サポーターにとっては最高の展開になりましたよね。そうですね。このパスを受けるメッシ、来た、追いついた。いや早かったですね北澤さん。短い時間でよく追いつきましたよね。このままリードまで持ってきたいですよね。メッシ、枠のギリギリを狙ってしっかり決めてきました。ちょっとあれはノーチャンスでしたね。枠ギリギリを狙ったいいシュートですね。再び追いついています。ゴール決め、シュート、おー勝ち越し、わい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 、これは見事なカウンターが決まりました、うん、北澤さんどうご覧になりますか。そうですね、やっぱり後ろがしっかりしているので奪ってからの攻撃がスムーズにつながりますよね。守備あってのカウンターっていうのが選手に浸透してますよね。Substitution on the field. あら、lagi aku dengan Elia ni. メンバーチェンジです。2人の選手を入れます。1点をリードしてリスタート。ホーム側としてはこのやり方を続けていけばいいと思いますね。そうですね、残り時間積極的に行きたいですよね。さあラッシュフォード、ボールのどこのパス、おいたかっぱ、シュート、おーまーよ、決まった、追加点、マッピーも見てくれ、さらに点差が開いています。美しいカウンターからのフィニッシュでした。得意なカウンターが決まりましたよね。やっぱり普段から選手同士でイメージの共有ができてるんでしょうね。見事な展開でしたよね。ボッピーボッピーボッピー、これで2点差、リードを広げます。立て続けでしたよね、はい、先ほどのゴールをきっかけに選手も流れを掴んだ感じですよね。もう1点いけますかね。ラッシュフォード、ポーランドから左サイド抜けてくる、あらまあ、さあここでカウンター、ラッシュフォードへ、ラッシュフォードからムバッペ、インターセプト、リビングストン、先ほどから前線に何枚か選手が残っていますね。そうですね、前の方で虎視眈々とカウンターを狙ってる感じですよね。しかし北澤さん、味方の選手からすると守備の人数が足りないですよね。で、一人一人の負担が増えてしまうのではないでしょうか。まあ確かにそうなんですけどね、逆にボールを奪った時にはまずこの選手に出せばいいので気が楽な分もあると思いますけどね。前線の選手に預けさえすればとりあえずラインも上げられますからね。そうですね。さあラッシュフォード、裏へ出るか、と呼んでいた、うん、これはチャンス、マシャラギ、やれマシャラギ、やれマシャラギ、ペドリ、裏へ届くか、さあチャンス、どうだこのシュート、あれ落ちた、いや絶好の得点機でしたがゴールならず、前に行こうという気持ちはもちろんですけどもね、ちょっと慌ててますかね。相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。
デパイからケシエ、ウケシエテッセ、ラスの切り替えも早いですよ。ファンダイク、いいディフェンス、ここでファールがありました。今のファールはイエローカードが出ました。まあ中下でも目立ってましたからね。さあこの位置、絶好の得点機でしょう。カンテ、このゲームで200試合出場という記録に残る日になっています。硬い守備を見せます。ムバッペ、ここ来ましたよ。デイビスへのボール、あー、いい展開ですね。いけるか、ムバッペ、高い位置で奪ってのシュートでした。しかしディフェンスとしてはヒヤッとする場面です。前線からのプレッシャーが効いてましたよね。決定的なチャンスだっただけに、ここは決めておかなかったのかな。ポーランド、いいボールですよ。このボールをインターセプト。この辺は人に対して厳しく言ってますよね。アディショナルタイムは4分あります。うわ、展開早くなってきましたね。デパイから左へ、メッシー、カンテからホーランド。さあこのセカンドボール、あるかな。長い長い笛が吹かれました。試合終了です。オープニュー4対2。僕にゃーゴルフアップスとはエディティティと。Abang kalah disebabkan saya? Eh, tak adalah. Division 5 ni perlukan berapa? 12 poin. Syahidi, waalaikumsalam. Kena letak lewan depan dah. Kosong tu lah sini. Kantang sikit. Kantang sikit. Oh, nama Jepun tu tengok. Player dia biasa je. Ini mesti kot bola eh.
気の許せない戦いが続くこのコンペティション。歓喜の瞬間を目指す選手、サポーター一丸となってこの戦いに臨みます。本日のゲームはeフットボールスタジアムで行われます。今夜の現地ですが晴れの様子、両チームいいコンディションの中今夜のマッチを迎えました。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。キックオフとなります。このゲームの入り方は大事になりますよね。立ち上がりでつまずくと後手に回ってしまいますからね。確実にプレーして自分たちのペースに持っていきたいですよね。そうですね。まずは序盤です。このボールをカットします。ここは奪います。ファールありません。スルーパスを狙うレバンドフスキ。さあさら遠藤のディフェンス、ボールはクリア。ファンダイ、これはファールです。早くもカードをもらってしまいます。このパスを防ぎます。ネイマールスルーパス、ネイマールからのスルーパスをカットしました。ファンダイク、このボールに触ります。裏へのスルーパス、レバンドフスキ、シュートこぼれます。ここは対応します。さあここでカウンター、アラン、はい、これはファウルではありません。さあカウンターを仕掛けます。バイエットフットボール、裏のスペースを狙う、足の切り替えも早いでしょ。このボールに触ります。遠藤から鎌田、ボールのどこのパス、あーまい、シュート、ゴール、ヴェルディ、これは見事な空間が決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか。そうですね、得意の形ですよね。チームのストロングポイントを発揮したいいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょうね。さあ、ヴェルディ先制、1対0です。先制点シュート、デブライン、大きく前線へ、カウンターを仕掛けます。ポーランドから左へ抜けてくる、コース空いた、どうだ、シュート決まった、追いついた。北澤さん、これ早かったですね。短い時間でよく追いつきましたよね。このままリードまで持っていきたいですよね。美しいカウンターからのフィニッシュでした。いや、迷いのないカウンターでしたよね。奪ってからの展開も早かったですし、ちょっと相手はついてこれなかった感じですかね。見事でした。今日のゲーム見応えがさらに出てきました。いや、この短い時間でよく取り返しましたよね。はい、頭だ。おいや、今のは惜しいシーン、シュートは枠を外しました。このチャンスでしたけどもね、フィニッシュが効かなくなっちゃいましたね。もったいない気しますけどもね。セルヒオ・ラモス、カゼミロ、デブライネ、デブライネからホーランド、ちょっと伸びてしまいました。ポーランドからのスルーパスでしたが追いつけませんでした。さあワンツーから狙った、はい、ゴール、これを決めてきた。試合をひっくり返します。
見事なワンツーからのフィニッシュでした。そうですね、どうやって崩すかという状況で、まあ、シュート、アリソン、こぼれた。中島、シュート、おー、これはどうだ、おい、来た、追いついた、ベルディ、aduh, bola pergi kat dia juga, kambing tu. Ya, hebat tu desu ne, Kitazawa-san. Ya, subarashi desu yo ne. Nagare wa aite ni watasanai という気持ちが出ましたね。メッシ。もう一回。Ugi, ugi. ここからカウンター早いでしょ。さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。うん、さあこのセカンドボール、古橋から中島、絶好の位置、シュート、ボールラギー、勝ち越し、ベルディ、ゲームをひっくり返します。伊藤、枠のギリギリを狙ってしっかり決めてきました。思い切ったシュート、持ちのいい一発でしたね。ちょっとあれはセーブできないですよね。さあベルディ、このアドバンテージをどう生かしてくるんでしょうか。いや、非常にいい流れですよね。チーム全体に勢いが出てきたんじゃないですかね、はい、非常に大きな1点だと思いますよ。 There will be one minute at a time. 頑張れ頑張れ。裏を狙う、メッシー、スペースを使う、サラーへ、ここでレフリー笛を吹きました。熱い前半が終了します。さあ前半が終わりました。前半からすごい試合展開になりましたね。いやー、試合の流れって恐ろしいですよね。このまま追加点が生まれるのか、また再逆転あるのか、どちらにしろ後半も非常に楽しみですね。それでは続けて試合をお楽しみください。サブスタチューションオンザフィールドナンバー5、後半です。リードはされてますけども、十分時間はあるので、しっかりボールを握ってペースをつかみたいですよね。この後半最初の時間帯は重要になりますよね。はい。N'Golo Kanté。スルーパスを出す。フリーで受けた。Substitution in progress。カンテ。うん。左サイド上がっていく。ディフェンディングでバグ。さあ南野。仕掛けるか、コーナーキックへと続きます。このゲーム最初のコーナーキックになります。ベルディ、シュート、いやすごい、これはクロスバーのわずかに上、素晴らしいシュートだったんですけどもね、ここは枠に行っておきたかったですね。吉田、チームのキャプテンです。いけるか、裏を狙っていきます。硬い守備を見せます。さあ一気にカウンター、浮かせてきます。メッシー、スペースを狙う、シュート、あとはらね、ディフェンスの対応がちょっと遅れてしまったのか、フィニッシュまで持っていかれてしまいました。さあ繋がるか、シュートもあります、シュート、おすごい、ラーメン、スルーパスからチャンスを作りましたが、ものにすることができませんでした。駆け出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。ペドリ、ベルディは先ほどから前線に何枚か選手が残っていますね。そうですね、前の方で虎視眈々とカウンターを狙ってる感じですよね。しかし北澤さん、味方の選手からすると守備の人数が足りないですよね。
って一人一人の負担が増えてしまうのではないでしょうか。まあ確かにそうなんですけどもね、逆にボールを奪った時には、まずこの選手に出せばいいので、気が楽な分もあると思いますけどね、前線の選手に預けさえすれば、はい、とりあえずラインが出ますね。そうですね。中島から南野とボールは遠藤から左サイド、さあ上がる、キーパー直接処理しました。メッシ細かくパスをつないで攻め込んでいきます。柔らかいパス、はい、お互いの意図が合わないですよね。ホーム側としてはこのやり方を続けていけばいいと思いますね。はい、自分たちに流れを引き寄せたいところですよね。両チーム同じタイミングで動いてきます。ナンバー14モハメド・サラー coming on to replace him is number 20 Leroy Sané。 スペースへネイマールに渡る、どうだ、上げる、サネ、サネヘッドで狙いますがゴールならず、最後崩されましたよね、突破されて守りきれてないですよね。そうですね。ポーランド。ロイロ。なんとかいうボール。これは先に触ります。厳しくチェックします。ここでファウルがありました。ペドリ中央上がっていきます。シュート またまた試合は振り出しに戻ります。なんという展開でしょうか。いやー、よく詰めていましたね。いやー、ポジショニングのセンスが素晴らしいですよね。セカンドボールを予測しておかないと反応できないですからね。フィニッシュも冷静で見事なゴールでした。レバンドフスキ今日2点目のゴールです。今日のゲーム見どころ満載です。このゴールシュート、来た、勝ち越し、ベルディ、得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。いいカウンターでしたよね。前線は常に狙っていないと反応できないですからね。チーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて見事なゴールでしたね。さあ、ベルディ勝利に向けて一歩抜け出しました。ベルディとしてはいい時間帯にリードできましたよね、はい、残り時間を考えると守りたくなるんですけどね、あまり受け身にならないように主導権を握っておきたいですよね。さあ、メッシ、取らないですね。ここは競り勝ちます。いいですよ、ポジション切り替え、柔らかいボール、ここは読んでいました。このまま終われるかっていうようなね、攻撃でしたけどもね。あー、ルーターファースト、キーパー止めた。あー、いやー、キーパー素晴らしいですね。これディフェンスはキーパーに助けられた感じでしょうね。キーパー素晴らしいセーブでした。いや、込みどころですよ、これ。これ仕掛けるか、ネイマールへ、積極的な守備を見せます。あっちゃ、もったいなかったですね。本当最後まで諦めてませんよね。フリバリ、このドリブルを止めます。この後ですよね、しっかりと切り替えたいところですよね。ここはカットします。
冨安。There will be 3 minutes added time. これはファールを取られましたか？レフリーの前はイエローカード。今のでイエローカード2枚目となりました。このパスはキーパーへ。Nampak ni dia tahu tau. Bila passing tu dapat. Atau whistle desu. Bau desu. Siai shuryo. Pakai play biasa ke tu? 4-3. Masaka no jakten make o kishimasu. Ini. Nama team Time to Shine. And block. Atau aku kalah. Aduh, ada lah lambat nak cari apa ni. Okay, 3 match. Thank you.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation.Pak panggil suruh beli barang. Pergi jap.激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな感動を視聴者に与えてくれるのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。 e フットボールスタジアムで行われる本日のゲームです。今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中、さあ勝負、シュートデヘアコーナーキックです。ルーニーウェイ、さあファーストハーフ最初のコーナーキックになります。クリアです。シュート、いやー今のは北澤さん、キーパー素晴らしかったですね。今のは決められてもおかしくないですよね。ファインセーブですよね。キーパーいい反応でした。仕掛けるタイミングを図る、中央へデヘア、ここはディフェンスの対応、スルーパスと呼んでいた、柔らかいボール、これは合いません。ここはボールを下げる、テレール、長いボールを送ります。カゼミロ、さあホーランド、さあメッシ、裏へのスルーパス、ポーランド、ここはつながりません。デブライン、ポーランドへのボール、スペースを使う、シュート、先制ユベントスから先にゴールを奪います。ボールを奪ってからの一連の流れ、素晴らしいフィニッシュでした。いや、動き出しのタイミングもバッチリで、いい崩しでしたよね。ディフェンスとしてはあれはちょっと対応できないですよね。さあユベントス、この立ち上がりに失点と、北澤さんいいか、シュート、なんと止めた、これはよく止めました。キーパーよく止めましたよね。素晴らしいですね。キーパー素晴らしいセーブでした。クリア、このピンチをなんとか、シュート、おー、いやー、ポストに阻まれた形になりました。これはギリギリじゃないですか。これメッシ、デブライネからホーランド、さあここから打った、どうだ、これはクリア、ここはすぐ奪い返します。裏のスペースを狙う、どうだ、サラー、よく止めた、デヘア、すごい反応を見せました。よく止めましたよね。いい反応でしたよね。これはキーパーいい反応。コーナーキック4本目、立て続けのゴール決めてきました。レバンドフスキ、チェックを受けていましたが、しっかり決めてきました。いや、寄せられてましたけど、しっかり決めてきましたよね。ボディバランスの良さっていうのがゴールにつながりましたよね。さらに1点を追加し、2対0としています。いや、止まらないですよね、この勢い。さっきのゴールをきっかけにチームとしての連携が出てきた感じですよね。はい、
これは合いません。カゼミロ、これは届くか。さあホーランド、アレックス・サンドロ、ギエッリーニ、バビーニョ、レバンドフスキへ。ここはつながりません。スルーパスを出す、絶好の位置、ポストに当たる。わあ、スルーパスからのチャンスでしたが、これは決まりませんでした。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。あらね、セルヒオ・ラモス、大きく前線へ対応します。デブライネからレバンドフスキー、さあ抜けた、狙えるか、セイカッター、怒涛のゴール、勢いが止まらない。リターンを受けての素晴らしいゴール。そうですね、まあ、このワンツー出してと受けての関係性、これは素晴らしかったですよね。現在3対0と相手を追止めてきた、すごい、ゲット、ユベントス、さあ追いつくことができるのか、あと2点で同点です。頭で流し込んだ見事な一発、パスも良かったですけどもね、しっかり頭で合わせたいいゴールですよね。さあユベントスシュート、スタルー、完璧、まつわぐユベントス、あと1点のところまで詰めてきました。これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか。いや、迷いのないカウンターでしたよね。奪ってからの展開も早かったですし、ちょっと相手はついてこれなかった感じですかね。見事でした。見事に、うん、パス、レバンドフスキ、アリソン、こぼれた、カット、ネイマール、さあ一気にカウンター、組み立てながら攻め上がっていくポーランド、パスをつなげます。さあチャンス、ルーシーランバ、ホーム側としては、まあ、そのまま突っ込んでいくか、溜めを作って味方を使うかっていうところでしたけどもね、強引にドリブルでいきましたね。レバンドフスキからホーランド、えい、足の切り替えも早いですよ。アレックス・サンドロ、これは合いません。レバンドフスキ、ラモス、スペースへ渡ります、クロスを上げる、そのままキーパーが抑えました。裏を狙う、さあホーランド、フリーで受けた、追加点が決まりました。これで差は2点、とリスタートと思いきや、ここで笛、調子いいですよね。リードして前半を終えたわけなんですが、どのようにご覧になりますか。中盤で組み立てもうまく攻撃につながってましたし、この2点差という結果を見ても順調な前半だったと思います。2点をリードして後半です。セカンドハーフ、ゲームはスタートしています。メッシー、カウンターを仕掛けます。レバンドフスキへ、ネイマールからホーランド、サラーへ、ファビーニョ、流れを止めます。さあカウンタースピードを上げたいところ、渡ればチャンスですが、うまく噛み合いませんでした。ポーランド、いい反応、
狙っていきます。デブライン、メッシ、さあここでカウンター、さあ左サイドへスペースを狙う、この位置で受ける、ボールが上がる、ショルツ、危ないシーンでしたがここはクリアの対応。アドゥーサンダルマカウガン、さあつながるか、さあサンソーライ、さあ来たか、ここはシンプルにクリアします。アレックス・サンドロからのスルーパスは通りませんでした。レバンドフスキ、さあカウンターを仕掛けます。The attendance for this match was 72,306。 アレックス・サンドロクロス入れてくる、これはクリア。ユベントスとしては先ほどからもう前線に選手が残ってますからね、すぐに数的不利のリスクを背負ってでも点を取りたいんでしょう。ここでファールをもらいます。やっかれ、これはネットの判定、審判に抗議しますか、これは認められません。ユベントス、ここで10人になってしまいました。多分今のはね、奇跡的なプレーだと思いますね。さすがにね、止めなきゃいけない場面でしたね。これはいい位置です。直接狙える距離ではないでしょうか。ここで突き放すことができるのか。もう一回。積極的な守備を見せます。バウ、ペナルティー。あっと倒された。PK です。ここで PK。いやー、やってしまいましたね。ここで PK を得ました。追加点のチャンスを迎えています。これをポストティアン、イオドゥン、ロングボールで展開、レバンドフスキが受ける、ここはカットします。デブライン、メッシー、そっとこぼれます。いやー、キーパー素晴らしいですね。これディフェンスはキーパーに助けられた感じでしょうね。ユベントスが今のはなんとか相手のカウンターをしのいだというシーンでした。バタバタした守備の中でキーパーだけが冷静でしたよね。まあ、次からもう少しリスクマネジメントを考えた方がいいですよね。レバンドフスキー、さあホーランド自分で行く、どうだこのシュート、アリソン、いやーよく反応しましたね。素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。ファインセーブを見せました。うわ、ユベントスはコーナーキック2本目、レバンドフスキー、いやー、いい反応でしたね、北澤さん。難しいボールでしたけどもね。いやー、よく止めましたよね。レバンドフスキ、今日はキャプテンマークを巻いています。さあ、裏を狙っていきましたが、これは通りませんでした。ダニーロからホーランド、シュートもあります。メッシーから左へ。いやー、展開早くなってきましたね。ウザンティ。チャンスになる、シュート、倒れた瞬間抜けてくる、シュートフィニッシュまで持ってきましたが、シュートは枠を外れていきました。いい位置でフリーでしたからね。ここは決めておきたかったところでしたよね。マサハランリリムアップリムマイリムカリフェントラップ、ここは4でいました。裏を狙っていきます。いいとこ入りますよ。レバンドフスキ、クロスが入る、アリソン、ここは抑えました。セルヒオラモス、さあつながるか、飛び出した、さあサラ、クロスを開け、どうだ、うまい、来た、決めた、点差は3点、試合が決まってしまうのか。さあ頭で正確に流し込んできました。落ち着いて決めてきましたよね。大
イミングもバッチリでしたし、見事なヘディングでしたよね。ポーランド今日2点目です。レシーブエンドリー、tiga defend aku angkat susah. Aku cuba main 10 match. Substitution on the field.両チームともメンバー交代があるようです。3点リード、リエル・メッシ、レバンドフスキから秋元、ナンバー11ネイマー、ここでファールがありました。カミオン選手たちちょっと気が立っているようです。ナンバー7ムンゴー・カンテン、ムンゴー・カンテン、さあユベントスビッグチャンス、1点詰めておきたい。リロイ・サネ、Substitutions taking place. Wow! 決めた！素晴らしいゴール！さあ、あと2点、まだ分かりません。はいはいはい、素晴らしいキック、直接決めてきました。いやー、きっちり決めてきましたよね。やっぱりこういう選手がいるとセットプレーが大きなチャンスになりますよね。ザニオーロ監督の采配、見事的中という感じでしょうか。投入直後のゴールです。いやー、この采配は大当たりでしたよね。監督の期待にしっかり応えてきましたよね。さあ、ユベントス、あと2点というところまで来ています。さあ、カウンターだ。チャンス！アチュー。カルバハル。There will be 3 minutes at a time. シュート！止めた！いやー、よく止めましたよね。これは素晴らしい反応でしたね。アリーフ、Thank you donation、アリーフ、アリーフ・ハイカール。時間の使い方も大事になってきますよね。ほいよー、ショートコーナー、サネからペドリ。Thank you for donation、アドゥパドゥパドゥ。判定。さあ、サラ。アディショナルタイムは4分あります。これはチャンスだ。さあ、出るか、レバンドフスキ、デヘア、ここはクロス、はい、アルー、ここでゴールの中に入れる。5対3、見事勝ちました。ポーランド今日のマンオフのマッチは彼でしょう。素晴らしいプレーを見せてくれました。ジューラータムキャディアルパナゴイニ。Aduh, mana nak dapat lagi 9 poin ni. 3 kali menang lagi. Ada lagi 6 game. Struggle juga petang ni aku. Aduh. Biasa tunggu penan. Hmm?
Budak Thailand. Volunteers for each block, please report. Team ni banyak sangat star ni. Tukar SS pula. Tengok.各チーム勝利を目指し熱き戦いが繰り広げられています。今日のゲームではどんなドラマが生まれるのでしょうか。本日のゲームは e フットボールスタジアムで行われます。コンディションを確認しましょう。今夜の天気は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。シュート、まだある。裏へのスルーパス、ポーランドからサラ、裏を狙っていきます。このボールをカットします。ロレンツォ・ペレグリーニ、ルーカス・パケタ、レバンドフスキが受ける。このパスを受ける。ランバランバランバ、さあ繋がるか。サラー、ポーランドが受ける。おっと、いいボールでしょ。ポーランド、おこれいいでしょ。選択、キーパー直接処理しました。ファンダイク、ここはカットします。デブライネからネイマール、ここでマッチアップ、スペースへ、さあ打てるか、シュート、きたー、先制。北澤さん、今のゴールは中盤からのカウンターでしたが、いかがでしょう。いや、カウンター決まりましたね。高い位置からの守備が効きましたよね。フィニッシュも見事でした。この時間に先制に成功です。この立ち上がり、ヘッドだ。うお、さらに来る、来た、追加点、連続ゴール、一気に畳みかけます。いやー、よく詰めていましたね。これはポジショニングが良かったですよね。セカンドボールへの反応はあらかじめ予想しておかないと反応できないですからね。イメージ通りだったんじゃないですかね。得点を重ね2対0という展開。立て続けでしたよね、はい、先ほどのゴールをきっかけに、レバンドフスキー、いや、追加点、立て続けのゴール、主導権を完全に握ります。ゴールに置きに行くような丁寧なフィニッシュ。いや、冷静に決めてきましたよね。
一瞬の判断だと思うんですけども、キーパーの位置を確認してしっかりボールコントロールしましたよね。レバンドフスキ、今日2点目です。フットボールではある程度安全圏と呼ばれる3点差までその差をつけました。いや、チームに勢いを感じますよね、はい、さっきのゴールで流れに乗ったんじゃないでしょうかね。デブライネ、大きく前線へ、これは合いません。サイドのスペースを使います。ここからですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。どうだ、さあチャンス、シュート、はい、やばいな。ホーラン、これで移籍後10ゴール目をマーク。鮮やかなカウンターからのフィニッシュ、相手としてはこれ止められないですよね。攻撃がスタートしてから流れが良かったですよね。やっぱり一瞬でもコースを開けると最後まで持っていかれちゃいますよね。このゲームの主導権を完全に抑えています。いや、非常にいい流れですよね。チーム全体に勢いが出てきたんじゃないですかね、はい、非常に大きな1点だと思いますよ。Aduh, koyak lah. Baru pagi lah habis. Aduh, awal sangat koyak tu. Ini base team apa eh yang nak guna? Entahlah. Eh, ni apa, cari dekat AFC Champions League. AFC Champions League Asia. Payahlah kalau orang tukar lima kekalahan. Aduh, dia tak tahu aku ni selalu mistake lah last minute. China ni, China. Oh, apabila ada Vera. Oh, nak bantai tu lah. And we come to you now with a quick request for support for our kita je kena bantai. Tapi time kita dapat peluang bantai, tak ada peluang pula. Lagi tak ada rezeki maknanya. Rekod cendol 11-2 paling paling besar. Hello everyone and welcome to Old Trafford. 一丸となってこの戦いに臨みます。マンチェスターユナイテッドのホームオールドトラフォードで今日のゲームはダミーフェラーで手がパイアーのパニクラブの栄光の歴史を共に歩んできたこのスタジアム、スタンドはレッドデビルズの勝利を信じるサポーターたちの熱気で満ち溢れています。今夜の現地ですが晴れの様子、両チームいいコンディションの中今夜のマッチを迎えました。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さあ、ファーストハーフ見ていきましょう。このトッププレイヤーたちを揃える両チーム、ワールドクラスのプレーを楽しみましょう。やはりこういう豪華な試合はこちらもワクワクしますよね。楽しみですよね。そうですね。あーラサラゴールからラッシュフォード、ブルーノ・フェルナンデス、ゼコビッチ、シュート、いやー、センサー、やっさらーやっさらー、これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか。
そうですね、得意の形ですよね。チームのストロングポイントを発揮したいいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょうね。さあマンチェスターユナイテッド、この早い段階で先制しました。いや、これはいい時間に点が取れましたよね。これで主導権を握れますし、自分たちのサッカーがしやすくなりますよね。大きな1点になりましたよね。そうですね。カゼミロ、ペドリ、さあメッシ、このボールをインターセプト。フレンキー・デヨング、スペースを使う、シュート、うわー、いやー、低く丁寧に打ち込んできました。ラッシュフォード、決まりはしませんでしたけど、キーパーが取りづらいシュートだったと思いますよ。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めている時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。フレンキー・デヨング、アウェー側としてはここで傷口をこれ以上広げないこと。レバンドフスキー、セカンド拾えるか、クロスを入れる、これを読んでいたこれは届くか、さあフリーだ、来た、あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースが上がってしまいますよね。スルーパス、シュート、キーパーセーブ、さあこぼれた、来た、来た、さらに行った、決めた、マンチェスターユナイテッド、あっこれね、アウェイ、追加点決めます。これで2点差。ラッシュフォード、チェックを受けていましたがしっかり決めてきました。いや、寄せられてましたけどしっかり決めてきましたよね。ボディバランスの良さっていうのがゴールにつながりましたよね。さあマンチェスターユナイテッド、サラーサラー、さあ左サイドへ、簡単ですよ。これは積極的なチェック、ここはファールを取られます。イエローカードです。前半28分を過ぎたところです。スコールズ、さあブルーノ・フェルナンデス、さあブルーノ・フェルナンデス、スルーパスを出す、これはシュート、止めた、えい、これは相手選手に当たりコーナーキックになります。このファーストハーフ、最初のコーナーキックはマンチェスターユナイテッド。Division 5. ここはシンプルにクリアします。ブルーのフェルナンデスからラッシュフォード、このクロスは相手選手に当たりゴールラインに割っています。マンチェスターユナイテッドは2本目のコーナーキック、守備陣クリアの対応です。おっと、レバンドフスキ抜いた、裏のスペースを狙う、あらららら、いや、少しいい形になりかけたんですけどもね。ここは繋がりません。メッシからサラ、さあ打てるか、スルーパスを狙うと呼んでいた、裏のスペースを狙う、
ファンダイク、このボールをカットします。メッシー、うん、たぶんバスタグが入る。コースの切り替えも早いですよ。ブルーノ・フェルナンデス、この試合アシストを記録しています。前半の41分を回りました。スペースにいいボール出たんですけどもね。はい、さあワンツーから、この辺は人に対して厳しく言ってますよね。これはファールを取られました。スクール、スコールズ、今のファールは注意だけのようでしたね。そうですね、まだ時間があるので次がないように慎重に行かなければいけませんよね。およそ30メートルというところです。まだある、フェレール、ボールが迫る、上がっていけるか、シュート、クルトワ、クルトワ、いや今のは北澤さん、キーパー素晴らしかったですね。レワーチャンプ、いい反応でしたよね。ファインセーブですよね。さあラストプレーになるのか、前半これは合いません。ここは守備の対応、さあつながるか、さあ来たか、スコールズからブルーノ・フェルナンデス、抜けてくる、まだある、ここで笛、前半が終わりました。北澤さん、前半について何かコメントいただけますか。中途半端な出方をしてしまうとサッカーというのは2ゼロは絶対じゃないですか。マジ、特に45分で2ゼロというのは一番危険な点数でもあるんですよね。ではこの後も引き続き試合をお楽しみください。Substitution. さあ後半スタートです。リードはされてますけど、後半の早い時間帯で1点返すような展開になると一気に波に乗れますよね。まずは1点返していきたいですよね。デヨングからレバンドフスキー、裏を狙っていきます、シュート、はい、で浮き球を使う、ここは繋がりません。裏へ届くか、どうだ、ここからカウンター早いでしょ、インターセプト、ペドリ、ゲットゲット、後半いきなり決めます。ゴールに吸い込まれるような素晴らしいシュート、とっさの判断かと思うんですけどもね、空いているコースを見逃さずきっちり決める、いいシュートでしたね。さああと1点です。この時間帯によく決めてきましたよね、はい、後半はまず1点欲しいという状況でしたからね。通るのかこのパス、サラーからのスルーパスは通りませんでした。ヘッドがこそ前、ストールズからレバンドフスキー、さあムバッペ、切り込むか、シュート、決まった、追加点、マンチェスターユナイテッド、さあさらに点差が開いています。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。そうですね、やっぱり後ろがしっかりしているので奪ってからの攻撃がスムーズにつながりますよね。守備あってのカウンターというのが選手に浸透してますよね。ムバッペ、今日2点目のゴールです。うん、さあマンチェスターユナイテッド、リードを2点に広げてリスタート、シュート、いや追
マンチェスターユナイテッド、このゲームの主導権を完全に抑えています。いや非常にいい流れですよね。このハンドキラキシュート、このシュートはゴールマウスの外です。シュート前のドリブルも良かったんですけどね。バッピーさらにボッピーこれは合いません。メッシーポーランドが受けるシュート、うーわしっかりミートしたシュートでした。まあいいですよね、この積極性は大事ですし、打っていかないと始まらないですからね。とりあえずゴール前に何か起これという気持ちもあるでしょうね。本来は終始でティックね、あるあのもちろんイランパケティグリン。先ほどから見ていて前線の選手の北澤さん、あまり守備に戻ってヘディング、クロスからそして頭で合わせるという攻めを見せたんですが及びません。十分相手を引きつけたことによってセンター不利になりましたよね。ポーランド調子を生かしてのフィニッシュでした。さあカウンターだ。レバンドフスキからムバッペ、デヨングからレバンドフスキ、パス、レバンドフスキー、さあ追加だ、マンチェスターユナイテッド、アンガンダルパス、今日は止まりません。レバンドフスキ相手のチェックを外してのフィニッシュ。北澤さんいかがでしょう。そうですね、やっぱりこのレベルの選手になると、パスを引き出す動きとかフィニッシュの精度も高くて、ラグビーがいいゴールでした。バラベリー、さあマンチェスターユナイテッド現在圧倒的な強さを見せて、なんということだ、おすみどうしたんですかね。いいよ、どうもったいご北澤さん、今のゴールというかプレーなんですがいかがでしょう。でもまあ形はどうあれ1点は1点でしょうね。さあマンチェスターユナイテッド思わぬ形で1点が入りました。さあカウンターのチャンスになります。ブルーのフルナンデスから左へ抜けてくる、シュート、決まった、追加タイム、マンチェスターユナイテッド、アブリアティグディフェン、容赦ない一発、ベンヌーディガン得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。いいカウンターでしたね。アンポンマン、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 アンチーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて見事なゴールでしたね。シュート、キーパー止めた、こぼれます。フレンキーデヨング、アラリナクナント、うわ展開早くなってきましたね。バリさあラストゴール、さあゴールに向かっていく、これはディフレクションか。アディショナルタイムは3分という表示です。さあ一気にカウンター、メッシー裏を狙っていきますと呼んでいた、ここは繋がりません、まあ、でここで笛です。8対1、力の差を見せつけられてしまいました。Eh, macam mana nak switch formation eh? Aduh, 4 game lagi pula tu. Kejap.
penalty play start kan. Game plan list tak ada ke tadi? Game plan list. Okay. Tikel tak ngam lah tu. Memang tak lepas lah di tengah. Guna formation baru ni, 3 center back. Tapi itulah, kalau aku guna 3 center back, 3-3 slow, pisang. Dengarkanlah. Tapi tadi memang kosong lah. Memang belanja lah. Sebelum ni saya 3-4-3. Saya saya try pun macam baru. Nak tengok kelemahan, kelemahan formasi sekarang. Tapi kalau awal-awal tu tengah dah tak lepas tu, sedia. Tadi formation apa paling suka? Saya memang dari dulu 4-3-3. Tapi kadang 4-3-3 pun tak lagi jauh juga kan. So kita kena ada option lain based on opponent. Macam tadi saya nak tukar balik 3-4-3 tapi tak boleh load. Ahmad Fidau, waalaikumsalam. Football fan の皆さん、こんにちは。各チーム、高みを目指して激しい戦いが展開しています。今日のゲームも見どころの多いマッチになりそうです。このゲームの舞台はここエミレーツスタジアム。チームの勝利を信じるグーナーの声援がスタジアムに響いています。今夜の現地ですが晴れの様子、両チームいいコンディションの中今夜のマッチを迎えました。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。あらららまあ、序盤で相手に流れを作らせてしまうと厳しくなりますからね、はい、自分たちのペースに持っていけるように積極的にチャレンジするのもいいんじゃないでしょうかね。まずはこのゲームの立ち上がりです。厳しくチェックします。取らないですね。自
ミスを取ったクリスティアーノ・ロナウド。さあ一気にカウンター。サラー、素晴らしい反応でした。よく止めましたよね。いい反応でしたよね。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。シュート、ちょっとつくことができなかったか、ディフェンス陣。まあ彼にボールを持たれてしまったらシュートまで行かれてしまいますよね。多少のリスクは覚悟して人数かけていった方がいいと思うんですけどもね。メッシ、この人はドリブルが得意な選手です。そうですね、状況によって一人で打開できる力があればチームとしては非常に頼もしい存在でしょうね。メッシの切り替えも早いですよ。ここは繋がりません。来たか、狙えるか、シュート、すごい反応を見せました。素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。アーセナルが今のはなんとか相手のカウンターをしのいだというシーンでした。ゴールキーパーだけが準備していた感じですよね。あの形は作らせてはいけませんよね。メッシのシュート、アンドリュー・ロバートソン、キミッヒ。今日はまだゴールシーンは見られていません。ご覧のように0対0です。マウントへ、ジャネ、ガサミロ、ガサミロ、クリスティアーノ・ロナウド、抜けてくる、ロナウド。さあカウンターのチャンスになります。仕掛けるか、これは合いません。ファンダイクから浮き球のパース、ファンダイク流れを止めます。セルヒオ・ラモス、縦にボールをつなぎます。ここは競り勝ちます。これは積極的なチェック。デブライネからレバンドフスキー、ロングボールで展開、チャンスになるか。ここはキーパー処理しました。メッシがパスを出しましたが意図が合いませんでした。危険なプレーのようにも取れましたが笛はありません。デブライネ、メッシからアーチのようなパス、マティ、裏へのスルーパス、アスピリクエタからメイソン・マウント。さあエデゴーはクロスを上げる、あっただだ、ゴールはアスピリクエタ。今のゴールですが中盤で奪ってからの展開でしたね。いやカウンター決まりましたね。高い位置からの守備が効きましたよね。フィニッシュも見事でした。さあアーセナル1対0先制しています。先制点が取れると精神的にも余裕が生まれて視野がぐっと広がりますよね、はい、それが思い切った大胆なプレーにもつながりますし、この後の攻撃のリズムも良くなるんじゃないですかね。なるほど。サラ、ジャオジャラ、メッシ、どうするか、ネイマール、このパスを受ける、シュート、今のはよく当てましたよね。読みの良さと思い切りですよね。素晴らしいですよね。2本目のコーナーキック、キミッヒ、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。メイソン・マウント、さあメッシ、このボールはつながりません。クリスティアーノ・ロナウドに渡る、ボールがつながる、いや展開早くなってましたね。ポーランドへ、
デブライネ、デブライネから右サイド、サラー、さあこぼれた、ロバートソン、体を張ったプレー。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとショートコースがなくなってしまいますよね。カウンターですよ。この位置でボールを受けます。スルーパスを出す、こういうボールでしょ。デブライン裏を狙っていきます。組み立てながら攻め上がっていく。さあホーランド、ネイマール、ここはカットします。デブライネから左サイド、ネイマールに渡る。さあホーランド、シュート、ここで笛か。素晴らしいシュートで前半を終えます。同点弾炸裂かというシーンでした。1点ビハインドという状況で前半を折り返しました。守備をしながらやはり点を取りに行く、追加点取られてしまいますと差が開いてしまいますからね。それでは続けて試合をお楽しみください。Substitutions taking place. 後半スタートです。アウェー側としてはまだ時間ありますからね、はい、ボールをしっかりキープして流れを引き寄せたいですよね。そうですね。メッシー、サラー、メッシーからホーランド、あーこれファン取らないですか。レフリー、うわ展開早くなってきましたね。ここは繋がりません。メイソン・マウントからのパスは通りませんでした。セルヒオ・ラモス、ファンダイクへ、サラーからの柔らかいボール、シュート、いやうまく飛び出してシュートまで持っていったんですが、これは決まりません。いやシュートの前のパスなんですけどもね、ディフェンダーにとって嫌な位置にボールを落とす、クレバーなプレーだったと思いますね。今のカウンターは危なかったですよね。こんなチームが相手の時は攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。メストエジル、スルーパス、これ仕掛けるか、これは届くか、このスルーパスは通りません。この辺は人に対して厳しく言ってますよね。ポーランド、かわした、期待した位置、同点、このゴールで追いつきました。いやこの展開、これで面白くなりましたよね。ポーランド、素晴らしいドリブルからのフィニッシュでした。いやボックス内で冷静なフィニッシュでしたよね。ドリブルからシュートっていう個人の力でした。シュート、ディフェンスの対応がちょっと遅れてしまったのか、フィニッシュまで持っていかれてしまいました。ものすごいコントロールでしたけどもね。セルヒオ・ラモス、跳ね返される。ファンダイクから縦へ長いフィード、抜けてくる、抜けてくる、これはいいディフェンス。あらはいはらにルマートーラ、ファンダイクからのフィード、ここは読んでいました。カンテ、オフサイドです。えけけけ、
Wah, ganti macam tai. Substitution for Arsenal. Number 7. Cristiano Ronaldo. Number 9. Martin Odegaard. ファンダイクからのロングフィード、これはいませんでした。バイバイ。さあ繋がるか、これを読んでいた。オフサイドですね。Number 18. Sadio Mane. ここは守備の対応。レバンドフスキ。さあ左へ預けて。ネイマールからペドリ。あのペドリ。ここからカウンター早いですよ。スペースへ、これは合いません。さあホーランド、ここでファールをもらいます。アンドリュー・ロバートソン、今のは注意だけだったようですね。まあ次があるとまずいですからね、まだ時間ありますしね。これはよく止めました。これディフェンスはキーパーに助けられた感じでしょうね。アーチのようなパス、セルヒオラモス。ランバー。カウンターですよ。ここは繋がりません。マネパス、どう。さあ右へ預けて、とこれは繋がりません。ポーランドへ、裏へ届くか、どうだこのシュート、来た、勝ち越し。ゲームをひっくり返します。北澤さん、今のゴールは中盤からのカウンターでしたが、いかがでしょう。ボールを奪った瞬間、トランジションの部分が良かったですね。ゴールへ向かっていく意思がチームで統一されてますよね。ポーランド、今日2点目です。このアドバンテージをどう生かしてくるんでしょうか。アウェー側としてはこれでチームに勢いも出ますし、大きな1点ですよね。えー、マニー、サリーマニー、おー、デュー、オレーね、ペジリウェイ、マニー、マネー、シュート、きた、ドッテ、アーセナル。いやこれは北澤さん、いやすごいな、動きのある展開になりましたよね。マニブッキーだよ、マニオレム。中盤で奪ってからのカウンター決めてきましたね。奪ってから、シュート、アリソン、ビッグチャンス、ものにできません。いや緊迫した状況が続きますよね。最後まで目が離せませんね、今日のゲームは。惜しい攻撃でしたけどもね、このまま終わっちゃうかな。これは繋がりません。浮き球を使う。めっこんてって。おい。これは合いません。いいとこまで行ったんですけどもね。あとワンプレーあるかな。レバンドフスキ。ここでファウルがありました。ジョアン・カンセロ。もうパワープレーで行ってもいいと思うんですけどもね。There will be 3 minutes at a time. キミッヒ。さあサディオマネ。裏へ出るか。インターセプト。このアディショナルタイム、いつ笛が吹かれてもおかしくない。アディショナルタイムは3分という表示です。スペースを狙う。ここは通しません。ああ。ここで笛です。2対2、引き分けに終わりました。この試合ですが、両チーム。あれ。リーグゲームに。あれで。4-3-3だよ。
Midnight lupa eh. Jom saya cancel. Ini ada live tak? InsyaAllah, insyaAllah. Malam ni buat game apa? Kalau boleh tiap-tiap malam saya nak main Parable 1 World Cup, Asia Cup. Itu rutin malam lah. Kalau larat lah. Kalau tak larat biasa saya main game Main Division. Buka kita kembali kepada formasi kita. The players today are escorted by boys from the local school team. Mak ayah lagi 98. Api, assalamualaikum. Ipin saya tak sambung aku. Jauh sangat lah Ipin tu. Stop main FIFA, nanti tuning lari ya di football. 気の許せない戦いが続くこのコンペティション。Hello everybody and welcome to today's match. 一丸となってこの戦いに臨みます。Tahun depan kita full nak main e-football 2020. Untuk game は e-football stadium で行われます。今日の天気ですが晴れです。今夜のゲーム好条件の中行われます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。おい、たっぱペナティやる。前半ゲームはスタートしています。このハイレベルな両チームの対戦、目の離せない90分間になりそうです。やはりこういう豪華な試合はこちらもワクワクしますよね。楽しみですよね。そうですね。さあカウンターだ。ドリブルで仕掛ける。ミドル。うわ、ここは右へ通り過ぎていきます。右ですよ。ゴールキックでしょ。相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。裏のスペースを狙う。ファンダイク。ウーアンが中。ブルーのフェルナンデスからムバッペ。バッペ。ブルーのフェルナンデス。さあ左へ預けて。
スペースを使う。デブライン、あれとかね、カンテ。今日の立ち上がりなんですが、両チーム、北澤さんはどうご覧になりますか。まあ始まったばかりでまだ点も動いてないですからね。スタミナは全然ありますから、ミスが少ない序盤はお互いじっくりいきたいところですかね。スペースへシュート、いやえ、キップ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 シュート、おったでな。しかしこれよく止めましたね。今のは決められてもおかしくないですよね。ファインセーブですよね。前半ここまで両チームともまだスコアレスの展開が続いています。ビエラ、裏へのスルーパス、いいボールだ。ブルーノ・フェルナンデスへのボール、ファーサイド、頭だ、来た、先制、ゴルフスブルク。アーティスティックなクロスが頭に届いた。パスも良かったですけどもね、しっかり頭で合わせた。あるい、さあ1対0、先制ゴールが決まりました。先制点が取れると精神的にも余裕が生まれて視野がぐっと広がりますよね、はい、それが思い切った大胆シュート、うさいやぎゅカンセロからメッシ、アンカラメッシ、レバンドフスキが受ける、うわー、まだある。さあ繋がるか、ファンダイク、ここはカットします。ここは繋がりません。デブライン、これは合いません。これはチャンス、いやー、これは北澤さん、いやー素晴らしいですよね。流れを相手に渡さないという気持ちが出ましたね。スルーパスからの見事なフィニッシュ、息ぴったりでしたね。そうですね、こういうチャンスシーンは試合で何回も作れるものではないですけどもね、見事な流れでしたね。お互いのゴールへの意識が生んだ1点ですよね。シュート、懐かしい、ゴルフスブルク、美しいカウンターからのフィニッシュでした。そうですね、得意の形ですよね。チームのストロングポイントを発揮したいいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょうね。1点をリードしてリスタート。さあサラ通るのか、このパス、さあ抜けた、毎回します。チャンスになる、シュート、きたー、アップアップ、下がり、リフェニー、立て続けのゴール、主導権を完全に握ります。ムバッペ、最後キーパーとの対決、見事決めましたね。いや、しっかりこういう状況で決められる決定力の高さは素晴らしいですよね。特に1対1はキーパーの他にプレッシャーとの勝負でもありますからね。瞬時に相手の動きを見てコースを判断する冷静さが不可欠なんですよね。難しいゴールですよね、これはね。ムバッペ、今日2点目です。これで2点差、リードを広げます。いや、チームに勢いを感じますよね、はい、さっきのゴールで流れに乗ったんじゃないでしょうかね。ムバッペ、アスピリクエタ、スルーパスを狙う、いい展開ですね。自分で行く、リコラカン、低いボール、シュート、ゲット、ゴルフスブルク、怒涛のゴール、勢いが止まらない。There will be one minute at a time. ディフェンスに寄せられましたが見事なゴール。相手からのプレッシャーかけられてましたけど、これでゼロにしてチェック。レフリー、ファーストハーフ終了のホイッスル、15分間のブレイクに入ります。
前半をうまく乗り切れなかったように見えましたが、どう思われますか？チームとしての攻め方、守り方にちょっと前半迷いが見られました。このハーフでうまく修正して後半に臨んでいってほしいですよね。ではこの後も試合をお楽しみください。ではセカンドハーフ見ていきましょう。しかしあと45分、何が起きてもおかしくないのがサッカーです。これは相手選手に当たりコーナーキックになります。このゲーム最初のコーナーキックになります。カンテからネイマール、厳しいディフェンス。サラー左サイドを上がっていきます。ここは競り勝ちます。メッシ、ビエラ、いいディフェンスです。カウンターですよ。さあムバッペ、おいい形ですよ。ゲレイロ、あいい展開ですね。クロスを選択、レバンドフスキ、ここはつながりません。マルキーニョスからサラ、パス、オフサイドです。両チームともメンバー交代があるようです。2人の選手を入れ替えます。ファンダイク、この位置からプレッシャー、ここで奪われると危険です。ボルフスブルクは先ほどから見ていて前線の選手が、北澤さん、あまり守備に反応していないですよね。まあおそらくは厳しいでしょうね。やはりその狙いはカウンターとなるでしょうか。そうですね、前線のプレッシャーが近くなるので、はい、ある程度押し込まれるのがことでロングカウンターを狙ってるんだと思いますけどね。まあでも残ってる選手は守備を免除される分、はい、攻撃時の責任は重たいですよね。少ない人数でも最低でもシュートまで持っていかないと、この戦術は意味がないですからね。はい、ちょっと負担がかかりますね。そうですね、今のファールはイエローカードが出ました。無駄なファールにも見えましたけどもね、注意してほしいですね。もう一度ふわっとしたボール、さあフリーだ、ホーム、今の取り出しのタイミングっていうのは、いや良かったですよね。タイミングはバッチリでしたね。これを繰り返していけばいいと思いますけどね。さあカウンターのチャンスになります。ゲレイロ、裏へのスルーパス、さあミリシウス、フリバリ、ここは体を張ります。どうなるかな。ジョアン・カンセロ、メッシーからホーランド、これを読んでいた、裏のスペースを狙う、このパスを防ぎます。アドーイパシー、オルフスブルク、カウンターを仕掛けていきます。さあムバッペ、グリンチー、グリンチー、ハリル・クリバリ、これは合いません。ジョアン・カンセロ、パスでつないで攻め込んでいきます。ムバッペ、ムバッペ、枠を捉えます。いや、この積極性は大事ですよね。アスピリクエタ、スペースへ、お、これいいですよ。サラー、サラー上げる、うわ惜しい、
もう一度上げる。これは奪い返します。サラーへ。さあ仕掛けるか。ファビーニョ仕掛けるか。ここはつながりません。あ、ちょっといいですね。さあビリシウス、ゲレイロへのボール、もうこれいいですよ。ジョアン・カンセロ、ボールを奪いに行きます。裏を狙う、ボールはチャンスだ。エースを狙った。このパスシュート、チッパー。2本目のコーナーキック、デイビス、もういいですね。すぐにチェック、フリーにはさせません。この位置で受ける。サラー、これはいい守備です。取らないですか。レフリー、コースの切り替えも早いですよ。ムバッペが倒されます。あれ、ここでカードが出ます。抜けてくる。この辺は人に対して厳しく言ってますよね。あら、ニブソン、ここはファールを取られます。デブライネ、カンテ、メッシ、これはファールを取られました。ジョアン・カンセロ、先ほど犯したファールでイエローカードをもらっています。ボルスブルク、落ち着いて時間を使います。インターセプト、バビーニョ、ハフェルツ、さあつながるか。ここは読んでいました。ハリド・クリバリ、さあメッシ、ポーランドが受けるスペースへ、デブライン、かわしたと呼んでいた。エラーですね。どうね、レフリー試合終了のホイッスル、4対1。ゲームガドゥゲーム、harap remain je lah ni. Aduh, baru kena menang 2 game eh kalau nak promote. Kalau tak, kalau nak stay, kena menang 1. Tinggal 2 game lah tu. Aduh, banyak kenangan komentator Jepun ni dulu. Ah,
Dulu pun ada, mana ada Basley kan. Alamak. Aduh, Neymar on form pula. Okay, Neymar sini lah. CB tu ok sebenarnya. Ok je. Tengoklah opener macam mana. Kalau jumpa yang boleh makan, sedap. Dosi kebas abang, tahulah. $45 transfer, $45 juta. Add-on, possible add-on, $50 juta. Come on, cendol! コンディションを確認しましょう。今夜の天気は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤。シュート、押し込んでくる。いやー、先制。開始早々の先制、早くも試合が動き出します。早速来ましたね。キーパーの弾いたボール、うまく詰めるシュート。はい、ベンダイ、ベンダイ、アリサンデルマン決められてから北澤さん、またすぐでしたね。いや、これでまた試合の流れが変わりますよね。一気にリードしたいところですよね。ラウール、枠のギリギリを狙ってしっかり、これは素早いリスタート。絶好の位置、しかしこれよく止めましたね。難しいボールでしたけどもね。いや、よく止めましたよね。このピンチでしたがナイスセーブ。このファーストハーフ、最初のコーナーキックはパリ・サンジェルマン。ここはショート、ブルーノ・フェルナンデスからジョーダン・ヘンダーソン。ここはディフェンスの対応。ファンダイからアーチのようなパス、ジョーダン・ヘンダーソンからファティ、自分で行く。レアシー、ランバーガー、ミス。ワートソンからのクロス、クリアです。シュート、クリアラギラ。カウンターを仕掛けます。抜けてくる、どうだ、裏を狙っていきます。さあ打てるか、シュート、スルーパスにうまく反応してシュートまで持っていきました。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。キーパーいい反応でした。ポーランド、このヘッド
報われませんでした。アンドリュー・ロバートソン、スルーパスを出す。これは合いません。デブライン、さあここでカウンター。もっといいボールでしょ。ボールはメッシへ。おお、これいいですよ。打つか。デブライン対応します。さあホーランド、オフサイドですか。パティ抜けてくる。シュートチャンス。コーナーキックです。パリサンジェルマンはコーナーキック2本目。おー、ショートですね。ヘンダーソン、前のボール、キーパー直接処理しました。さあカウンターを仕掛けます。ポーランドからデブライネ、チャンス。これを読んでいた。スアレスが受ける。ここは繋がりません。カンテ、これは届くか。ここはキーパー処理しました。デブライネからのスルーパスでしたが追いつけませんでした。ブルーノ・フェルナンデス、勝負のシーン、裏へのスルーパス、抜けるか、セカンド拾えるか。ブルーノ・フェルナンデス、これは合いません。ペドリ、ファンダイク、このボールをカットします。ハンテ、さあ抜けた。ここにメッシー、ここは繋がりません。来たが、どんなルーマー、これは合いません。デブライネ、スペースを狙った。どうだこのシュート。いやー、勝ち越し。素晴らしいスルーパスからのフィニッシュ、タイミング完璧でしたね。そうですね、こういうチャンスシーンは試合で何回も作れるものではないですけどね。見事な流れでしたね。お互いのゴールへの意識が生んだ1点ですよね。ポーランド、今日2点目です。勝利に向けて1本抜け出しました。シュート、ドンナルンマ。スルーパス、いいボールだ。サネ、お、これいいですよ。もう一度スローインです。中折り返した。これはキーパー。おっと、こぼれ球。Two added minutes has been indicated. ファーストハーフもアディショナルタイムに入っています。ルイス・スアレス。ブルーノ・フェルナンデスへ。ブルーノ・フェルナンデス、デブライネ、フリバリ、体を張ったプレー。おー、ルートがやった。前半終了です。非常に動きのあるハーフとなりました。前半終え2対1。
さあここでお話を伺います。前半は点の取り合いになりましたね。いや盛り上がりましたね。ですが今 2-1 ですから次の1点が重要になってきますよ。どちらが決めるかで状況が大きく変わってきますからね。アウェー側としては今のところリードしてますけど点も入れられてますからまだまだ油断は禁物ですよ。まだまだ2-1でリード。前半を折り返します。ではセカンドハーフ見ていきましょう。ジョアン・カンセロ、デブライネ、スルーパスを出す。さあホーランド、いいボールでしょう。さあメッシ抜けてくる、フリーで受けた。ブルーノ・フェルナンデス、パティ、スピード上がってきますよ。裏へ届くか。さあ来たか。さあルイス・スアレス抜けてくる。ペドリ、さあカウンターのチャンスになります。デブライネ、今日の試合でアシストを記録しています。さあ繋がるか。シュート、いや追加点。ホーラン、これでハットトリック達成。 G2 力を見せつけた。これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか。そうですね、得意の形ですよね。フェルナンデス、あっとオフサイドですか。アウェー側としては後半の入り方は非常に良かったと思いますね。こういったいい時間帯に追加点を取りに行きたいというところでしょうね。はい、ラアルオフサイドか。アランコラオフサイド。ここは奪います。ペドリからネイマール、このボールに触ります。デブライネからラウール、カウンターですよ。さあ上げる、中央へ、キーパー止めた、こぼれます。拾えるかな、危ない。もうこれいいですよ。もう一度裏のスペースを狙う。はい、もう少し切り替えも早いですよ。自分で行くネイマール、シュート、止めた。ラーイラーイラーイラーラー。いやー今のは北澤さん、キーパー素晴らしかったですね。これディフェンスはキーパーに助けられた感じでしょうね。相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいでしょうね。上げてきた、シュート、触った、さあこぼれた。このゴールキックをカットします。からのフィード、これはタイミング合いません。カンテからのスルーパスは通りませんでした。パティからラウール、ラウールからルイス、そこから打った、アリソン、いやよく止めましたよね。いやいやいや、ファインセーブですよね。奪います、長いボールを入れます。ファンダイク、流れを止めます。ビス・スアレス、スペースへインターセプト。いや展開早くなってましたね。デブライネからネイマール、抜けてくる、フリーだ、飛んできた。デブライネ、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。ラウルからファティ、さあカウンターだ。ペドリ、裏を狙っていきます。リズムを刻む、ここをかわした、これを読んでいた。あとルイス・スアレス、ここからカウンター早いですか。飛び出した、ラウルからルイス・スアレス、
サイドを使います。ロバートソンからファティ、ボールが上がる。ここはディフェンスの対応。ネイマール、さあ一気にカウンター。ここでファールをもらいます。両チームともメンバー交代があるようです。ラウール、ポーランドからメッシー、セラビッシー狙えるか、シュート。アデューデッドとか北澤さん、いいシュートですね。今のが狙われていたら3点差ですからね、かなり厳しい状況になってしまうんですよね。首の皮1枚つながったというシーンでしたよね。ナンバー2メッシー、チームのキャプテンです。クリバリ、いい守備で奪う。ブルーノ・フェルナンデス、さあカウンタースピードを上げたいところ、シュートー、シュートボール。いや、決定的でしたね。体を張ってゴールを守る素晴らしいディフェンスでしたね。スピードアップしたいですよ、ここは。メッシ、ここからですね、空いてますからね、立っていきたいところですよね。ここは読んでいました。何でライニペドリ、うわ展開早くなってきましたね。あ、ダルパス、ファンダイからデブライネ、抜けてくる。これを読んでいました。サラー、ロイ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 ロラシム。さあ笛が鳴りました。マイマチャマイナップ、3対1、ジャカナカンビン。ギギジャブスが OK。Lalu macam ni ya, last game penentuan. Apa, dah terselamat daripada TK Division 6, ada progress. Tiga, minta maaf lah, tiga bar saya tak layan sangat.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.Canak-canak semua ni. Hello everybody and welcome to today's match. Pressure に打ち勝ち、見事歓喜の瞬間を迎えることはできるのでしょうか。 e フットボールスタジアムで行われる本日のゲームです。はい、やっぱし、やっぱし。今夜の現地ですが、晴れの様子。両チームいいコンディションの中、今夜のマッチを迎えました。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さあ、パスシュート、セカンド拾えるか、シュート、ちょちょちょ、ラツィオ、今のは攻守が一転して逆に危なかったですね。うん、いい攻撃をしていた相手チームは、ラッテ界のシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。これ仕掛けるか。デイビス、攻撃面でも貢献のできる選手です。え、あ、じゃあ、たまかんファンダイキフボール。ミューラーからメッシー、アンカラメッシー、デクランライス、フェリックス、裏のスペースを狙う、どうする、カゼミーロ、体を張ったプレー、これファッ、うーん、取らないですか、レフリー、ネイマール、うん、いい予想ですよね。デイビスからのロングフィード、デイビスからペドリ、さあ、そのまま行くのか、上げてくる、どうだ、キーパーセーブ、リフレがシットブラ、ペドリ、裏へのスルーパス、これはチャンスだ、開いた、シュート、先制、ラツィオ、フリーの状況を見逃さず決定機をものにしました。そうですね、ラストパスの質が非常に高かったですよね。受け手の方も相手の位置を確認して冷静にゴールに流し込みましたよね。一瞬の判断でしたけど、お互いのシュートの意識の高さが生んだゴールでしたね。どうだ、シュート、こぼれた、さあ、カウンターのチャンスになります。どうするか、レバンドフスキ、スペースへ、さあ、チャンス、シュート、決まった、追いついた、決まった、決まった、いや、早かったですね、北澤さん。このゴール決まった後っていうのはやっぱりゲーム動きますよね。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。いいカウンターでしたよね。前線は常に狙っていないと反応できないですからね。チーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて見事なゴールでしたね。いや、どうな、今日のゲーム見応えがさらに出てきました。ゴール決まった後はやっぱりどこかに隙が出るものなんですけどね。そこを見逃さないでよく決めましたよね。そうですよね。来た、これは
ベースを狙う、狙えるか、来た、勝ち越し、試合をひっくり返します。これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか？そうですね、やっぱり後ろがしっかりしているので奪ってからの攻撃がスムーズにつながりますよね。守備あってのカウンターっていうのが選手に浸透しますよね。レバンドフスキ、今日2点目のゴールです。このアドバンテージをどう生かしてくるんでしょうか。チームに勢いが出てきましたよね、はい、自分たちのペースがつかめた感じですかね、うん、やはり流れをつかめるといいプレーも出ますし、この連続ゴールにつながったんでしょうね。うー、ベリーランバーレベル、ネイマールからのスルーパスは通りませんでした。ラツィオ、カウンターを仕掛けます。裏を狙う、これを読んでいた、ペドリ、ここはつながりません。カリドゥ・クリバリから右へスルーパス、メッシからのパスは通りませんでした。デクラン・ライス、エンブリメセトバイメッシュ、厳しく決めます。レフリー、笛は吹きません。シュートレンジです。おー、すごい、インターセプト、中田へ、裏へ出るか、シュートコルラン、シュートまで行きましたがボールは惜しくも枠の外、いい位置でフリーでしたからね。ここは決めておきたかったところでしたよね。中田へ、ディバラ、ポールのところパス、はい、オフサイドですね。前半40分を過ぎました。カリル・クリバリ、クリバリへ、デイビス、ロングボールで展開、このボールをカットします。チャンティ、チャンティ、これは合いません。積極的なディフェンス、うわ、取らないですね。さあカウンターだ、フォーラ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 フォーカゼミロ、キープ、ファーストハーフ終了の笛です。両チーム動きのある前半でした。失点の後怒涛の攻撃、さあ前半いかがでしたか。前半のうち逆転ですか、いや素晴らしかったですね。失点して火がついたんでしょうかね。選手たちの動き、ほら、もう反乱になってきましたからね。こういうことってあるんですかね。前半終わって2対1リードで折り返します。エリトルがガーニタのファンシューなギミン。チャンスになる。どうだこれの。マハマララシュルマ。ペドリ。スピードアップしたいですよ。ダッチ。抜けた。メッシに渡る。自分で行く。シュート。おっと。フィナッタついてた。ラジオラジオチェンドールチェンドール。おいだボブねねね。バッバル。素晴らしい初のトリックです。レバンドフスキ。リードを2点に広げてリスタート。ホーム側としてはこの1点でだいぶ余裕ができますよね。ここからさらに1点取りに行くのか、無理はしないのか、そのあたりの見極めも必要になりますよね。
No, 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 no. Eh, budak. Apa? Ball boy ni banyak pula bola dia. Joan Cancelo. Casemiro. Situ. Messi. ここでファウルがありました。カゼミロ、先ほど行ったファウル、イエローカードをもらっています。注意受けたんですけどもね、まだ荒さが目立ちますよね。ボレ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 、マラトゥデクランライス、裏へのスルーパス、このパスが抜ける、サーフリーだ、シュートきたー、ラツィオ1点差に追い上げます。アドゥー、ホーラニージョアン・テリクス、ここは相手のマークをうまく外して落ち着いて決めました。このゴール、北澤さんはどうご覧になりますか？いや、パスからスートまで、あー、パス、シュート、もう一度、ウナイシマンの総仕込みか、もう一回詰めてきた、オーノー、ディフェンスの対応がちょっと遅れてしまったのか、フィニッシュまで持っていかれてしまいました。まあ、居場所だったりとかね、ポジショニングだったりいいことによってガンビングスロールポジションが取れてましたね。ドリードリー、オンフォーミー、選手交代のようです。クリバリ、流れを止めます。入るクリバリからネイマール、このスルーパスは通りません。ペドリ、ジョアン・フェリックスからディバラ、ペドリからフォルラン、シュート、アドースタドゥテラツィオ、ラクエジ、再び同点いやー、熱くなってきましたね。すみません、上着脱いでもいいですかね。オンラインのジャディエスキラフリー2。北澤さん、今のゴールは中盤からのパスターでしたが、いかがでしょう？これは積極的な守備が効きましたね。そこからシュートまでの流れも素晴らしかったですね。さあ、ラツィオ、見事な同点劇を見せています。いや、非常にいい流れですよね。チーム全体に勢いが出てきたんじゃないですかね、はい、非常に大きな1点だった。レバンドフスキー、いやー、よく止めましたよね。素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。2本目のコーナーキック、ポーランドからメッシー、リパガンがレワン、ポールランへ、裏を狙う、ポールランに渡る、抜けてくる、さあ、打つか、まだある、ペドリ、ペドリから右サイド、いいボールですね。渡ればチャンスですが、うまく噛み合いませんでした。ホールランからディバラ、スペースを使う、カリドクリバリから柔らかいパス、Substitutions taking place. ラツィオが最後のカードを切ります。2人の選手を入れ替えます。奪います。Oh,
いいとこまで攻めたんですけどもね、この終盤でのせめぎ合いは最後まで目が離せませんね。ラツィオカウンターを仕掛けていきます。フォルラン、ジョアン・フェリクス、えい、フォルラン切り込むか、スルーパスを狙う、さあ打てるか、シュートタッチシュート、ゲームをひっくり返します。今のゴールをフリーで受けてからの冷静なシュートでした。そうですね、シュートの前のパスが素晴らしかったですよね。あれをやられるとディフェンダーは対応しきれませんよね。マークを外す動きと決定力の高さがこのゴールを生んだんじゃないでしょうかね。ジョアン・フェリクス、今日2点目です。サブスタチューションオンザフィールド、最後の交代枠を使います。さあラツィオ1点をリードしてリスタート、ナンバーのシュート、いや同点、スピディスピディスピディ投げ、これは北澤さん、いやすごいな、動きのある展開になりましたよね。これでまた分からなくなりましたよね。ポーランド、素晴らしいドリブルからのフィニッシュでした。ボックスの中に持ち込んでしっかり決めましたよね。ドリブルであそこまで持ち込めるというのも技術の高い証拠ですよね。さあ勝敗の行方、次のゴールが大きく占うことになります。いやこれよく取り返しましたよね、はい、取り返すだけのメンタルの強さもありますし、これは大きな1点になりますよね。そうですね、ホルランへ、レバンドフスキへ、さあジョアン・フェリクス、ホルラン、惜しい攻撃でしたけどもね、おお、取っちゃうかな、よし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 、メッシへ、レバンドフスキ、5 minutes added time、 グリバリ、ここは繋がりません。ペドリ、フォルラン、組み立てながら攻め上がっていく、これは合いません。手元の時計ではもう時間がありません。アディショナルタイム5分あるようです。さあメッシ、来た、メッシー、メッシあるんでしょうね。よろしくお願いします。ここで笛です。これジュアンアン、これジュアンアンディーン、メネメネアイヒン。さて北澤さん、試合の総括をお願いします。ホーム側としては素晴らしい勝利になりましたよね。次のステージではまた強豪が待ってると思いますけど、どこまで戦えるのか非常に楽しみ。あー、ルティルティ、ヘッピーエンディング、ヘッピーエンディング、aku nak hidupkan Fabinho. We'll be right back.
Okay, lagi yang Assalamualaikum.